皆さんこんばんは。お忙しい中、お越しいただきありがとうございます。デモクラシー横浜デモクラシー道場、11回テーマ憲法ということで、本日開国記念会これから2時間の間進めさせていただきたいと思います。私は、ファシリテーションをさせていただいております柳沢と申します。よろしくお願いします。ありがとうございます。デモクラシー道場は2011年以降横浜でいろいろ、脱原発のディフェンスなんかをやっていた私と、妻とあとはそういった活動をやっていた中で横浜でこういった活動に、協力賛同してくれた仲間たちが協力いただいて2年ちょっとなんですね。今回11回目ということで終わっていきたいと思います。で今日は憲法ということで選挙間近になりますけれども今度の選挙の結果によっては、改憲という、今まで戦後史の中で私が生まれてきて、今49ですけど初めての経験をすることになるかもしれないということで、急遽お二人のゲストの方をお呼びいただきました。で今現状ですねどういうふうになっていくのかこれからどうなっていくのかというのを共有させていきたいなと思っております。はい、じゃあ、今日のボードメンバーということでご紹介をさせていただきたいと思います。横浜デモクラシー道場の、メインファシリテーターであります門野君です。よろしくお願いします。拍手お願いします。こんばんは。この横浜のこの近くで設計事務所をやっているんですけれども、設計、建築の設計とあと、建築の、周りの話という意味ではその町づくりなんかもしばらくやってきている中でやはりあまりにも自分の町のこと自分の環境のことを自分で作らずに人に任せている行政に任せっきりになっているっていう状況がやっぱりいろんな局面で出会うし未だにこう出会い続けているんですけれどもやっぱり自分の環境自分の町ぐらい自分で作るんだっていうふうに覚悟を決めたところの町はどんどん良くなっていく。そういう中でいかにその政治っていう切り口自体があるいは民主主義というもの自体があまりにも理解されていないあるいはこう避けられてきているっていうことが問題をどんどん深刻化されてきているなっていう問題意識の中で、何かやらなきゃいかんっていうので柳沢さんや新聞さん今この、デモクラシー道場のスタッフメンバーと話していく中でこのイベントが、開催することによって、今回憲法という一番本丸みたいなところをテーマに話して大変なことになっちゃうんでね、はい、楽しみにしています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では、早速入りたいと思うんですけど今日のゲストお招きしたゲストの方をご紹介させていただきたいと思います。ただと進めてください。はい、まず弁護士の太田恵子先生です。拍手お願いします。肩書はこちらの方にでも憲法カフェということで全国回って本当に小さい規模でやりながら憲法についての、認知啓蒙というか今教えていただいている精力的に加えています。浅沼にもですね、そうだね、はい、もうすごい腹の座った女性弁護士よろしくお願いします。では、もう一方神奈川新聞の記者、田崎元之さんです。よろしくお願いします。田崎さんは本来はこっち側に座ってる立場が多いとさっきおっしゃってましたけど今日はスポットライトを浴びながらどうですか憲法に関して、はい、選挙に関して現場でもう見たことをそのまま、今日ぶつけていただいて、はいはい、一応ネット配信してますんでもしかすると大変なこと言っちゃうと神奈川新聞で問題になっちゃうかもしれませんけど、ピーって言ってください。あ、分かりました。ピーは後で言いますね。今、周りに入ってるから、よろしくお願いします。ちょっと一応注意ということでカメラをカメラマンが撮る場合があります。もしお顔が出たくないという方とかいらっしゃいましたら先におっしゃっていただいてで、その時にはこう顔を伏せていただくという対応をしていただくんですがよろしくお願いします。で、あと周りに今もう2年間ずっと私たちを支えてくれているカメラクルーの方々いらっしゃいます。でこちらはですね、今日はライブ配信はせず、ライブ配信やるんですけども こちらのカメラの方々は撮った映像を YouTube で編集して後日見るようにアーカイブで出させて
ただいておりますので、ぜひご質問拡散いただいて、憲法についてみんなに入周知してもらうような形にしていただければと思います。であと、ライブ配信ということで、前にお二人、協力いただいているんですけれども、横須賀のピースムーブの方々、あとは、チームリンクスという、まあ、私一応代表としてやらせていただいているところの2つのライブ配信を今、配信しております。こちらも結構、Facebook に拡散されるので、結構な視聴者数が来てくれるんじゃないかと思っています。はい。じゃあ、加藤君、はい、心得はいつやるのか、はい、まだ先に。あ、そうですね。先にちょっと、はい、趣旨説明。じゃあ、ね、もう君にタッチするよ。いいですか。また、あの、ボスの時は、はい、わかりました。はい。よろしくお願いします。はい。ですね、本日の流れは、まず、まあ、憲法、その認識自体がバラバラだとちょっと議論そのものがバラバラになってしまうというところで、太田先生から、憲法に関するレクチャーで、まあ、論題として、まあ、論点2点、こちらから、お願いしておりまして、憲法改正というのが、まあ、今結構機運が高まっている、これも重要論点について、そして各党が、今も選挙期間中でマニフェストをどの党も、発表しているんですけれども、まあ、各党が、まあ、憲法について、まあ、どういうふうに言っているのか、そういうような内容を含めた形で、太田先生からレクチャーをいただきます。で、後半は、まあ、そもそも国政という1億4000万人のこの国の規模、そこの政治の大きな決定に対して、1人、1億4000万人に対しての1人の自分、私が、まあ、どんなふうに国を変えられるのか、そもそも変えられないんじゃないかと、まあ、武力感に苛まれたりとかですね、まあ、そのスケールの違いというのが圧倒的にあるわけですね。で、そのスケールと相対したときに、私たちはどういうふうにしなければいけないのかっていうのが、まあ、大きなテーマとして、フリーディスカッションに行きたいなと思っています。はい。はい、では、本日の趣旨説明ですね、ちょっともうだいぶしてしまったんですが、まあ、ちょうど今、選挙期間中ということで、もう日曜日には投票日を控えていて、もうすでに投票を期日前投票で終えられてしまった方もいらっしゃると思うんですが、まあ、ここで一番言われているのは、まあ、改憲論議ですね。今その、この写真の他にも政党の方がいるいらっしゃるので恐縮なんですが、もう改憲をするよというふうに言っている政党がものすごくこう議席を伸ばしてきている。そういう中で憲法を変えるべきではないというふうな立憲民主党という、まあ、立憲という名前すらをもう政党の名前につけてくるようなところで、今回の選挙はもうその憲法に関してものすごく影響の強い会になっているという状況にあります。ただこの現実味を帯びてきた憲法改正に対して、私たちが果たして憲法っていうものに関してちゃんと十分理解できているのかっていうのが、この今日の一番最初のスタート地点になります。なので、まあ、憲法って法律よりも偉い 法なんじゃないかっていうような、まあ、ざっくりとした理解なのか、もうすでにこう徹底的に研究されてですね、細かく分かってらっしゃる方も、ただその認識のレベルがバラバラの状態だと、やはりあんまり効果的な議論というのができないので、今日は最初に足並みを揃えて、その上で、まあ、どういうふうにこの状況に対して向き合っていくか、行動していくかということを後半に話していくということです。はい。はい、では。はい、柳田さんお願いします。はい、今回、初めてデモクラシー道場に参加された方ちょっといらっしゃるので、では、あ、結構すごい。すごい。道場の名前の通りですね。私どもは、ね、すごいですね。すごい嬉しい。はい、民主主義を学ぶ、まあ、みんな文科生だということをスタートに、あんまり固くやりすぎてもしょうがないんで、お酒を飲みながらやろうよっていうような最初の企画 の趣旨もありまして。どうぞ、心得をちょっと設定させていただきました。こちらに書いてありますので、これも毎回恒例でゲストの方にお呼びいただいて、はい、最後、オスで締めたい。これ最初、最後にやりたいと思いますので、
皆さんぜひご検討いただいてご協力ください。お願いします。お願いします。読めます。はい、どうしましょうか。お二人で一つっていう感じでね、文科生が互いに尊重し合うことといったら皆さんも一つっていう感じで読んでいただいて、同じように読んでいただいて、最後にオスで締めていきたいと思います。じゃあ、ユニゾンでもいいし、そのあたりはちょっとアドリブで。交互にやりましょう。交互にやりましょう。はい。どうぞ、これ。はい。一つ、文科生は互いに尊重し合うこと。一つ、文科生は互いに尊重し合うこと。一つ、感情的にならぬこと。一つ、感情的にならぬこと。一つ、発言は1分以内にまとめること。一つ、発言は1分以内にまとめること。一つ、根に持ち、場外に持ち出さぬこと。これ大事。一つ、根に持ち、場外に持ち出さぬこと。稽古で学んだことは広めること。一つ、稽古で学んだことは広めること。よろしいですか。せーの、どうぞ。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ご協力いただいて、これいつも、恒例で最後のこの一言葉ですね、ご紹介してるんですが、マハトマ・ガンジーの言葉で、不寛容、それ自体が暴力の一形態である。真の民主主義精神の成長にとって障害となる。これはとてもどんなに意見が違ったとしても、その寛容性というものが民主主義の中ではとても重要であるということを大事にしていきたいと思います。はい、では、早速太田先生から、レクチャーをいただきたいと思います。憲法、はいはいはい、こんにちは。はい、弁護士の竹恵子と言います。今日この機会いただいて、どんな話だと思っていますけども、やっぱりこの2017年の衆議院選挙が終わった後に憲法改正されると非常に現実味を帯びてきたということは、いろんな報道でもご覧になっていらっしゃるかとは思うんですけども、具体的には来年の今頃には憲法を変えて国民投票の結果が出ているという可能性も結構あるんじゃないかなというぐらいの状況になっているわけですが、そのことを そこまでの その状況であるということを、罪賛成であろうが反対であろうが、そもそもあまり認識されない方がおそらくかなりいるんじゃないかという思いがあります。で、それについてもしも、賛成であればほっとけばいいだけできませんけども、もしも反対であるとか、あるいはよくわからないからもう少し考えたいというようなことであれば、今回の選挙での投票行動が非常に大事になってくるので、特に選挙前こそ憲法について今どういうことなのかということを広く多くの方が知ってほしいなという思いで、普段から憲法カフェに行って出張憲法勉強会やってるんですけども、選挙前は実は結構特に詰めてやっていて、今日こう二宮でやってきて、明日朝でポスターでやるとかになってるんですけども、そんなことやってます。で、あんま私がせっかく今日は他にもいらしているので、特に佐々木さんといろいろお話を伺いたいと思ってますけども、その憲法改正っていうのを安倍総理が総理になったことをきっかけに私始めたんですね。これ本当憲法かもなって思ったからなんですけども、2013年の初めぐらいから4年半ぐらいやってきて、県内、神奈川県内が中心ですけども、150回ぐらいはやってると思うんですね。その中で、憲法改正について話を、したいわけだけども、そもそも憲法って何かと自体が、どうも意外と認識が間違ってたりとか分かってない方が少なくないなと。そうすると、憲法を、なんかよく分かってない憲法を変えることに賛成、反対とかがこんがらがった議論になっちゃうので、どの場面でもちょっと初めお時間をいただいて、そもそも憲法ってこういうものですからという公的な説明をさせてもらっています。という前置きがなくてすみませんけど、じゃあ簡単にちょっとクイズやらせてください。クイズ、はい。そもそも憲法って何かという観点で、じゃあ憲法を尊重し擁護しなければならない人、憲法を尊重し守らなくてはいけない義務、そ
それを追っている人が以下のうち誰でしょうか。6個選択いたします。A、まあ、複数回答かです。じゃあ1番、天皇は守らなきゃいけないんじゃないのって思う人。じゃあ2番で国務大臣、総理大臣はじめ大臣ですね、はい、じゃあ国会議員、はい、じゃあ裁判官、弁護士、はい、じゃあ国民、一般国民、これ1から6全部っていうパターンじゃないのっていう、はい、これの正解は1から4です。1、2、3、4が正解正解の方、ああ少ない方が嬉しいのでよかったらお願いします。それで、じゃあなんで1から4なのかと、1から4と5と何が違うかって話をちょっとさせてもらいますが、この根拠になっている条文、今の憲法の99条という条文がありまして、短いから読んじゃいますけど、天皇または摂政では、なんか天皇になんか事故があった場合に変わってる人です。天皇または摂政及び国務大臣、国会議員、裁判官、その他公務員、公務員はこの憲法を尊重し、擁護する義務を負うと。どうなの？公務員、公務員はこの憲法を尊重し、擁護する義務。弁護士って民間人なんですね。で、あとまあ一般国民はやっぱり公務員だって国民だよと思うかもしれませんけども、もちろんその公務員として仕事をする場合にはこの義務を負ってるんです。だから私生活ではこの義務を負ってませんから何してもいいんだけども、公務員として仕事をする場合には憲法を尊重し要する義務を負っています。で、ポイントはですね、国民個人は実は憲法を守る義務がありません。どよめいてもらってもいいですかそれでどうしてなのかっていうのが、そもそも憲法でなんで存在しているのかに関係があります。で、なんか社会の授業のようですが、ここでキーワードとして実験主義っていう言葉を聞いたことがある人、じゃあ説明をできる人多数だから省きますけどもじゃあ説明しますね、しょうがないから言いますけども、ぜひ立憲主義の場を分かって説明ができるようになって帰るのも今日の目標にぜひしてください。そしてじゃあ次ですね。で、憲法と法律は何が違うのか、根本的に何が違うか、どっちも法って次が 何が違うんでしょうか。これはまあどっちもまあルールなわけですね。強制力を伴うルールです。何か反しあれば何らかのそのペナルティがあるわけだけども、ルールの宛先が違うんです。ここが宛先って書いてあります。ひらがなでも構いません。宛てて何だっけとかね、思っちゃいますからね。宛先、誰に向かっているかが違う。で、息が切っちゃいますけども、まず憲法はじゃあ誰に向かっているのかっていうと、そもそも憲法って何で存在するんだっけの根本にあるのは、この国の主人公は私たち国民であるということです。総理大臣でもなく、天皇でもなく、国民の国。この社会は国の国民のものっていうのを4文字語で何て言いますか。そうです。主権在民、あれ国民主権とか言いますね。国民主権の根本であります。で、所有者の私たちが、まあ、いわば国民首っていう存在を、まあ、観念して、そこにその力を託して政治をやらしているわけですね。で、力を託すについては条件付き、注文付きで権力を託している。政治やってもらうけど、これここに書いてあることを守って政治やってねと、その書いてあるルールブック、オーダーブックが憲法です。なんか我々は憲法を守らせるのがなんです、うん、この矢印の向き、青い矢印ですね、国民主権者から国家に向かって、この方向性がものすごく大事なので、ぜひこれを頭に書き込んでください。で、次行ってもらっていいですか。で、憲法ってよく考えたら人類が生まれた瞬間からあるわけではなくって、まあ、どっかの段階からなんかこういうものが必要なんじゃないって、人類がいろんな経験、歴史を経て考えて編み出してた人工物なんですよね。で、根本的にはその、まあ、権力ってなんか硬いですかね、強制力を伴う強い力ですね。強制力っていうのは誰かの意思に反しても無理やり何かをできちゃう。例えば犯罪者を手錠をかけて拘束できるなんてすごい強い権力じゃないですか。とか、もっとちっちゃいと言えば交通違反、スピード違反なんかして、乗車禁止とかして交通違反で切符がたまるとどうなりますか。
免許停止ですので、運転をしたいのに自分の意思に反して、免許が失効してしまう。そういうその意思に反して何かをできてしまう力が強制力。国家にはそういう権力があるわけですね。そういう強制力がないと、やっぱりこの社会はうまく回っていかないというか、弱力職になってしまいますので、権力はやっぱり、まあ、社会というのに必要だろう。で、そこに、要は政治やらしているわけです。ところが、すごく強い力を持ってしまった人間というのは、ついついその自分が預かった強い力を乱用したくなっちゃう。ついこれを使って好きなことをしたくなっちゃう。行き過ぎ、暴走の危険があるというか、歴史上の教訓ですけども、例えばどんなことが権力が乱用かっていうと、たまたま自分のすごく仲のいい子供ですから、学校の経営をしていて、あるいは富豪を作りたいと。なんかちょっと俺が預かってる金と使うみたいな、そんな感じとかね。例えば、なかなか権力乱用の例ですけども、どこか権力乱用があると、まあ、他の人の事業とか権利を侵害しちゃうわけですね。なので、例えば王様を批判したやつを殺すとかね、例えばね。で、そういうことだと困るので、確かに権力必要だろうと。でも、どこかコントロールをして、それによって、みんなが最低限の権利自由を享受できるような、なんかそういう仕組みがいるよねと、よく考えて、その仕組みが憲法です。これが憲法誕生の7000年に15分と言いました。そういう権力をその憲法というのを縛ろうという発想ですね。これを立憲主義ですね、大雑把に言えば。で、次は、時間があるときは、虫食いを埋めましょうとか言いましても、今日は真実に埋めてありますのでね。天気もニストに似てると思うんですけども、憲法によって国家権力の乱用に働けて、個人の権利や自由を守ろうと、こういう考え方を立憲主義というふうに言います。最近、野党で立憲民主党と出ましたけども、その、まあ、立憲ですね、憲法に立脚して、国家の政治をやっていくと。だから実は根底には、権力っていうのは乱用されがちで、暴走することがあるんだぞっていう権力の警戒心が根底にあると、そんなことがぜひ憲法の根本にあるのでぜひ知っておいてください。で、憲法と法律の違い、またちょっと違う観点での説明ですが、強さも違うんですね。ピラミッドのトップにあるのが憲法で一番強い最高法権です。法律の一種じゃなくて別で、憲法は法律の上にある最高法規なんですね。そして国家権力に向かって。で、次、法律は誰に向かってか、みんなに向かってます。みんなが守らなきゃいけない。まあ、国もだけども、我々もみんな守らなきゃいけません。で、プラス憲法違反の法律が無効です。一時条文引用しませんけども、そういうふうに憲法に書いてある。憲法違反の無効ですよ。で、憲法違反の法律無効なんですけども、法律っていうのは我々の代表者である国会議員がみんなで話し合って民主的に多数決で決めたりした法律じゃないですか。それを憲法違反の法律は無効、憲法違反だって判断するのは最後裁判官なんですけども、裁判所がその民主的なものについてダメだって言ってることは、これは民主主義に反しないんでしょうか。裁判官というのはどうなるかというと、どうなるかというと、まあ、司法試験に受かって、で裁判所に、まあ、採用されてなるという公務員の、まあ、一種ですから、我々がその選挙で選んだみたいな民主的な選択をしてないわけですね。そんな人たちが法律、このことダメって言ってくるというのは、民主主義に反する気がしませんか。で、それは違うんですよって話をはしているわけですが、これは立憲民主主義というのは、民主主義というのは、確かに多数決を最後決めるにしても、その多数決を万能にするわけではないと。多数決にも一定の限界を定めると。で、どんな限界かというと、多数決であっても、侵害してはいけない大事な価値があるんじゃないかと。それを憲法に書いておくと。そういう発想です。要するにその99人がですね、残り1人のことをみんな嫌いだから差別してもいいよと、いくら多数決をしてもたった1人の差別されない権利っていうのを99人で侵害してはいけないよと、そういう感じです。で、これはやっぱり多数決で決めたことが致命的に間違ってしまうこともあるという歴史上の教訓から
あの多数決にも失敗にも増えていたんですね。まあ、これが立憲民主主義。だこの立憲民主主義ってのは別に右翼でも左翼でも保守でも何でもなく、この国の統治の仕組みとか、そういうふうにご理解ください。近代国家はこういうような発想で今で成り立っていると。で、まあ、それが憲法の方が法律の強いんだよというのを実現する具体的な方法っていうのは、裁判所の、まあ、違憲立法審査権っていうんですが、まあ、最後は誰かが、まあ、そうだから、ある法律とかがあって、その法律憲法違反じゃないかと思って困ってる人が、裁判を、法律の裁判の中で、憲法違反だという主張をして、裁判所が、じゃあどれで判断するかという方に出てくるというのが日本の仕組みです。で、言ってもらっていいですか。で、まあ、我々基本的には法律に従う義務が、まあ、あるはずなんですけれども、じゃあどんな法律でも、おろそ法律である以上従わなくてはいけないのかというと、もちろん普通に民主主義の過程で国会で法改正を出すということももちろんあるわけですけれども、まあ、裁判によって実現してしまうという方法も実はある。これは憲法の使い方です。憲法の使い方の解説ですけれども、実際に納得ができない法律に疑った、勝ってしまった人たちの例をちょっとご紹介しますね。でこれが、違憲判決、ある法律が憲法違反と判断された一つの例ですけれども、2025年、2013年に出た割と新しい最高裁の違憲判決で、婚外子の相続分差別違憲判決、聞いたことあるかあります？どんな事件かというと、あることの過程で起きた、まあ、遺産をめぐる紛争です。遺産の、奪い合いという場合ですね。で、事案はすごく簡潔にちょっと整理してます。もう少しややこしい事件がありますけれども、まあ、あるご夫婦に、まあ、太郎君という息子がいるとします。で、ところが夫が浮気をしていて、愛人女性がいる。そこにも子供が生まれて、次郎君と言います。夫から見ると、子供は太郎、次郎と2人ですよね。で、夫が死にました。3000万の遺産を残せとします。で、まあ、妻先に死んでいるとすると、相続人は太郎と次郎の2人です。で、この2人でいくらずつ分け合うか、何万ずつ分け合うかっていうのを相続分の割合っていうんですね。で、これも答え書いちゃってるんですけども、当時の民法っていう法律では、この割合を1対 0.5、太郎1、次郎 0.5 というふうに決めてました。だから太郎が1000万もらう、これ逆だ、ごめんなさい。太郎が2000万もらえて、計算してる。太郎が2000万で次郎が。太郎が2000万で次郎が。次郎が1000万ですみません。はい、で、そういう、まあ、そういう意味では、不平等な分け方をすることが合法的だったわけです。で、なので、まあ、なんで違うか。で、この字、何が、太郎次郎何が違うかっていうと、お母さんが違う。お母さんが結婚をしているかどうかが違うんですね。これがその、前妻と別れて後妻と結婚してとか、その子供であれば同じなんですが、次郎の両親は一回も結婚をしていない。こういう結婚をしていない男女から生まれたことを、婚外子という言い方をします。まあ、逆に、まあ、結婚をする夫婦間は婚内子とか言うんですが、まあ、婚外子の取り分は婚内子の半分というふうに法律が決めている。で、まあ、次郎としては同じお父さんの子供でありながら、お兄ちゃんの半分しかない。この法律が自分を差別していると。で、憲法にはみんな平等って書いてる条文があるんですね。14条なんですけど、まあ、この法律が自分を差別して憲法違反だという主張を、その相続の、裁判でしたんですね。で、結果的には裁判所が認めたんです。確かにその法律のその条文とか憲法違反があります。認めました。で、されてるわと。そういうわけで、まあ、違憲判決が出るんですけど、出たんですが、裁判所が違憲判決を出た後、どうなると思います？その法律って。お茶投げてください。論法からシュッと消えるとかいうことは、まあ、ないわけです。どうなるんでしょうか。裁判所がこれだったらいいよって書き換えていいと思います。やっぱり法律を作るとかいじるは国会の専権なんですね。なんか言ったら三権分立ですね。だから裁判所は立法できないので、改正も含めて
あの、いけーって叫んで、それで終わりなんですね、話なんですけども、あのまあ、普通は国会でその判断をお持ちで、自ら変えます。この時も、あの結構ブーイングも一部国会議員になりましたけども、まあ、知るかもしれませんが、変えました。なので、法律が変わりましたので、今は児童みたいな人は、こんな手間かけなくっても、あのまあ、法律では同じ割合の取り組みを保障されていると。こんなふうに納得がいかない法律があった場合に、法律の上位にあるあの憲法に頼って法律を残すと。これが憲法の使い方でございます。で、まあ、以上が憲法の基本的な話をしました。で、ちょっとだけ、選挙で各党の憲法改正の公約とかですね、選挙後にどんなふうな憲法改正が予想されるかというお話をしたいわけですけども、その前段階として、2012年の4月に発表されている自民党憲法改正草案というものも、ちょっとで解説をしておきたいとは思うんですね。ただ、あのこれ、言ったことあります。存在は知っているっていう方、読んだことある、一部とかね。あの関心が高いからいらっしゃると思いますが、ネットであるんで、私に見てみてください。あのまあ、2段組になってて、あの1が、まあ、今でもバーッとなって。で、ただもう、実はその、この自民党憲法改正草案の通りに改正の発議をするというわけではどうもないようです。そこは別にしてもいいんですよ、理屈上は。ただ、そういうわけではないというふうに、今党の自民党側が言っている。じゃあ、なんで作ったかよくわからないところもまだくもないですが、それなのになんでこの改正案を触れるのかと言いますと、やっぱりその憲法改正についての与党自民党の考えが分かる材料でもあると思います。そういうような観点がちょっと提案しているんですが、でそもそもどうして憲法を変えるんでしたっけ、なんで変えるんでしたっけ、まあ、いろんな考え方あると思いますので、自民党のその考えとしてご紹介をしたいと思いますが、次いきますかね。2012年の憲法改正草案と同時に、Q&A も同時に出しているんですね。よく聞かれることを想定問答ですね。その中でも冒頭で、そもそも、なぜ今憲法を変えなければならないんですかっていう質問があって、どう答えているかという、まあ、大きくは、いろいろ書いてはありますけども、日本国の主権が制限された中で制定された憲法には国民の自由な意思が反映されていないということも答えて出てくる。で、まあ、いろんな改正すべきだという理由を自民党内含め、政治家の方がおっしゃるけども、まあ、これ結構大きいんだろうなと思ってます。こういう考え方聞いたことがありますか。いわゆる押し付け憲法論をするんですが、日本が戦争を負けて、その敗戦直後に、その戦勝国からこう押し付けられた、自分の意思に、国の意思に反して、というふうなの、恨みがこもったというか、そういうふうな発想ですね。だから、いろいろ言うけど、結局これかななんて思うことは、正直、私は個人的にあります。で、押し付け憲法論について、ちょっと歴史の流れをご紹介しておきたいと思います。GHQ が素案を作ったこと自体は事実なんですけども、これは私もメンバーなんですが、その自由を守る若手弁護士の会というところが作っているリーフレットから抜粋した漫画で、そのリーフ、今日持ってくるが忘れました、すいません。姿のブログから買えますので、ぜひ買ってください。今時の憲法どうみたいなタイトルのやつですけども、そもそも GHQ が素案を作る前に、GHQ は日本政府にまず改正案を作ってって言ったことがあるんです。それも知らない人は結構いると思うんですけども、いろんな方がね。いきなりその GHQ が俺作るって言ったのとは少し違う。で、松本譲二さん担当大臣に出して、その案を毎日新聞がスクープしたんですね。で、それで国民も知り、GHQ も知って、なんだこれはと。で、全然なんか旧態依然として明治憲法とも変わらなくない、国民主権じゃないし人権保障も甘いしみたいなことで GHQ がじゃあ我々が作るでということで確かに短い期間で作った。でそれを帝国議会で審議をして明治憲法の可決決定を経て生まれたのが憲法。
これが歴史の流れなので、確かに GHQ が草案を作ったかもしれませんけど、そこの陰だけ見て、お引き付けというのが、まあ、歴史の評価ってどうなのかなと思うところもありますし、これは多分どの国もですけども、何か新しい大きな法律を作るとか、憲法を作るとかって、必ず他の国のことを参照するんですよ。それをやっぱ参考にしたいから。で、他の国の、まあ、当時の、そういう意味では、当時の外国も含めて人類が到達した英知をですね、参考にするというのもありますし、あと実は日本の民間にもいろんな憲法試案って出たんですね。有名なのが、五日市憲法って聞いたことあります？有名とか言いながら、私はこれを知ったのはですね、2013年だと思うんですが、美智子妃殿下が誕生日のですね、なんかの発表の時に、地憲法専任で感動しましたとか言ったので、本当に攻めていると思ってびっくりしたんですけども、まあ、本当はね、皇室からの発言にはいろいろと、まあ、いろいろと向くとかありますけども、まあ、そんなことにも若干注目を浴びた五日市憲法とかを参考にしてますから、本当にその何が全くその日本の、あとは全国議会の審議でも、いろんな結構真剣な議論があって、なので、いたずらに押し切られたっていうのがどうかは、ぜひよかった。これ結構面白いんで、経過本当見てます。あともう一個だけ、よく聞く議論としてが、実際自民党の憲法改正条例にはあるんですが、世界の国々はもう何度も変えてるという議論を聞いたことないですか？ドイツは何十回、70回で、それ確かにそうなみたいなんですね。で、それでだからやっぱ新しい時代の要請に合わせて変えるのが常識なんじゃないかですね。で、そこについて、まあ、一言だけご説明しておくと、私も比較憲法とか全然詳しくはないんです、海外に。でも日本の憲法の特徴ですごいなんか分かりづらい、非常に短いんですって。読めなくても一見してこう短くて分かるんですって。で、英単語に英訳すると単語数で、もうなんかインド憲法の29分の1と、でドイツの5分の1、世界平均の4分の1。で、日本の憲法の特徴は抽象的で大枠しか決めてない。だから短い。で、結構細かいことは法律に委ねるみたいなことが結構ある。その賛否もあることがあるんですけども、ちょっと現状をするとき。なので、例えば他の国の憲法改正の内実を見ると、日本だったらそれが法改正で間に合うということがあるんです。例えば、ドイツの憲法改正ってなんか、中央政府となんかその州政府とかの権限の分配の憲法に書いてあるんだそうですよ。なのでそれを変えることが、例えば日本であれば自己自治に関する法律の改正にすることを一時憲法化しなきゃいけないんですって。例えばそのこともあるようなので、その時代に合った憲法改正っていうのはその外国の日の回数だけでこれではちょっと そこは要警戒かなと思っています。というお話をした上で、やっと特徴どうしよう、もう時間かかるかね、あと15分でうまく締めますのでね。そしてじゃあですね、民党憲法改正とは特徴、これはもう私が2つにまとめてしまっているんですけど、さっきテストに出ますよって言った立憲主義、せっかく一生懸命覚えていただこうと思っているんですが、これについてどうもあんまり軽視されたと正直言っています。その根拠ですけども、憲法改正案でさっき読んでいただいた99ですね、公務員が憲法を定める意味があるよ。ところが自民党の憲法改正案では国民が憲法を尊重しなさいと言われているので、なんかさっき国民が評価に向いているが多いですが、評価が国民に向いているように見える。そもそも憲法って何かと、国民が国会の注文書でしょっていうのは根本をどうも共有してないように感じるんですね。で、その語録をちょっとご紹介しちゃいますけど、次ですね。これは、この憲法改正草案を作った中心的なチームだったんですけども、石崎陽介さん、ドリンさんが、立憲主義理解しないって批判があるけど、そんな言葉って聞いたことないけど、ツイッターで書いちゃうとか、あと、肝心の安倍総理が憲法改正について、憲法が次の次に、国家権力を縛るものって考え方があるけど、なんか昔のだよねってことを国会でもおっしゃってるし、対談本とかでも無理なので、そもそもだからその何条をどう変えるっていう以前に、その憲法官自身がちょっと法律家といってそもそもすごく不安になるところがあるということは強調しておきたいです。で、これはこの間の、これ2012年とか13年、14年ですよ。3年間で根本的に変わったかというと、そんなことは
どうでしょう、私は考えづらいと思ってます。もう一個ですね、一個目の特徴として、ご自身の、引き受け会社が続くかな、でも特徴として、自民党憲法改正案は、個人って言葉が嫌いなと私は思ってますが、でこれが、実は憲法改正案って、自民党憲法改正の議論って、もう何十年前からあるんですね。で、50年代ぐらいからの議論を見てると、ずっと、個人主義の行き過ぎが日本社会を悪くしてきたって発想がどうもあるんですよ。個人主義の行き過ぎ、権利、権利行き過ぎ。で、その個人主義を持ち込んだのは憲法だ。憲法を変えて個人主義の行き過ぎを、抑えて、で社会を良くしよう。どうもそういうふうな発想で、憲法改正議論が出る機会があるなと思っています。もう言ってもらっていいですかね。その鈴木議員の、さっきお鈴木さんの、13条の書いたのでよかったら見てください。で、ちなみにこれは何の画面かっていうと、なんで個人のこの人なんですかって国会で聞かせきの安倍総理の回答で指したらいいのかなっちゃうんだけども、でもよく考えたら、だって国民がもう13条変えて個人取ってとか言ってできた案でもなくて、自民党が出してきた案なわけですよ。そこで個人のこと取ってる理由は何ですかって聞かれて意味ないので、この流れはないでしょうか。やっぱり憲法改正の議論の内容上で、こういう答弁内容とか自体もやっぱり憲法改正議論を考えるという参考的と私は思ってます。あと3分ぐらいいいですかね、公約の公約だとは改正も今後変わるんじゃないかなと思う理由として、近年の流れをちょっとご説明しますね。ちょっとね、本当のは文字化けしちゃってるんですけども、この次2012年の12月に第2次安倍政権が誕生して以降、改革の動きに毎年毎年大きな流れがありました。2013年に特定秘密保護法が成立して、14年の7月に閣議決定で憲法解釈の変更をしてというのがあった。2015年に安保法制で、16年に参議院選挙で3分の2が改憲賛成議席をしていたので、2016年、去年の7月からずっといつ憲法改正の時があってもおかしくない状況では実はあるので、今回の選挙なくてもそうだったんだけども、ですが今回選挙があり、で後からお話しするように自民党の公約には憲法改正の具体的な、例えば、ね、項目としては載ってます。で、確認する。変なところを待ってください。で、早ければ、来年の通常国会で憲法改正の発議です、ね。で、最近の流れですね。で、今年は実は5月3日からぐずっと動いています。5月3日に安倍総理が、あれ、本番できるだったかな、ビデオで見ましたかね、美しい日本の中ではですかね。いや、ではない。ではないのか。はい、5月3日に、憲法変えようと頑張っているその市民団体にビデオメッセージで、もう9条を5に変えよう、で2020年のオリンピックの時までみたいなことを言ったのがご記憶ですよね。そこでぐぐっと動き始めるんですね。それまでもずっと党内の議論があったけれども、加速化したし、テーマ9条にほぼ絞るか、ここにイベントを置かれたら5月3日以来です。で、7月の都議選で、すごい自民党が議席を失って、国会の最中だったというか、盛り土かけの追加の支持が下がって、ちょっとどうなのかなとなりましたけども、その後しながら、4項目に絞ってます、そうなことしながらね。8月9日に、9条に自衛隊を明記する、緊急事態条項の創設、参議院選挙区の合区が解消、消化とありますが、でも断然一番が本丸。9条での自衛隊明記が大本丸だと思います。で、次、9月25日、1ヶ月前ですね。結構すいません。カシャカシャ言ってください。国難突破解散だと言って記者会見しました。それから、ね、28日に実際に臨時国会召集されて、本で衆院解散です。で、そもそも実はこの衆議院の解散自体が、憲法違反なんじゃないかと、小崎さんの記事だですけども、解散、この方自体がおかしいということを憲法学者が何十人も名前連ねて抗議しているということも、ぜひお伝えしておくといいと思います。というのは、ずっと臨時国会開いてくれと野党議員が要求したのに、ずっと起こしてこなくて、
で、消費者の団体暴走解散、あとその解散って、いつでもどんな理由でもしてじゃなかろうよという怒りですね。そしてちょっとじゃあ公約のところどうしてここまで確認したと言いましょうか。はい、これまで来ましたけども、これ一回、うん、ここまでの流れの中で、まあ、なんかもう少し詳しく聞きたいとか、あのご質問とかある方いらっしゃいます。あるいは田崎さんに、なんか このちょっと一言とか呼びたい話。いや、ご質問があればそれに対応します、ね。はい、この法律じゃないな、法学的に個人っていう言葉が人っていうふうに置き換わるっていうのはどんな意味が工学的にというか、個人と人がどうも何が違うのかって話ですけれども、何が違うでしょうか。あの、代替性があるかないかだと思うんですよね。たまりがいるかどうか。だから日本には1億何千万人ぐらい、まあ、人間というのがいるわけですけども、まあ、あの大田恵子というのは私しかいないわけですよ。なので、そういうの代わりの存在がいない存在を尊重するっていうことなのが、まあ、憲法中の結構今の日本憲法の核であって、そのかけがえないその個人として尊重するために政治をやりますよというのが、まあ、根本理念なわけですけども、やっぱその、まあ、人だからも、まあ、動物ではない存在としての人みたいなね程度で、やっぱりこれは怖いですね。かけがえのない感をあえて失わせる。で、これは直接に何かの説に響くというよりも、いろんな説の根底にある考え方が、その個人の不尊重というふうな、そういうこの思想の表明感が怖いなってなりますね。それやっぱり書いた人がやっぱりこう意図的に取ってるということが、うん、やっぱ個人のこのやっぱね、個人主義の行き過ぎっていう方がなんかその解釈によく出てくるんですよ、うん、やっぱりその個人主義っていうキーワード自体が歴史的にやっぱこう人類が勝ち取ってきたキーワードなんだと思うんですね、うん、その人として尊重されるっていうのは、動物ではない人が、それこそ動物ではない人が尊重されるということに過ぎなくて、個人の尊重っていうことは、もう A さんは A さんとして、A さんとして尊重されるっていう意味が込められているという歴史的な意味を背負ったキーワードだと思うんですよね。それは形となると、何かこう属性として刺されてしまう。ちょっと関連して、それと関連して質問があるんですけど、ね、この生存権とか人権とかっていう言葉も出てきてるんですけれども、生存権とか人権とか、ここの中、漫画の。インパール作戦とか、なんかありましたよね、すごいのが。
で、NHK スペシャルのインパール作成のドキュメンタリーの時に見ましたが、すごく印象に残った話が、なんだっけ、資料館の指揮官が、この作戦は5000人殺したらインパールを取れるみたいな言葉を言ってるんですよ。その言葉を身近で聞いた若い兵隊さんの日記があるんですが、5000人殺すと取れるっていうのを自分は当時敵の兵隊のことだと思った。ところが我が軍も兵士もあると。我が軍の兵士が5000人死んだら取れるだろうと。もう駒ですよね。やっぱりその戦争っていうのは人間を駒扱いしないとできないんですよ、多分。なのでその駒、一人死んでも次兵隊が死んだら そうじゃなくって、もう代わりに誰もいないこの人なんだよっていうふうな尊重を入れようっていうのは、やっぱりそういう駒扱いした忠実な反省にもあるんじゃないかなと思います。そんな感じでとりあえずいいですかね。兵士が生存権とか基本的人権を主張しだすと、なかなか作戦行動自体が成り立たないという、軍隊ではちょっとそれが例えばそういう意味でなんか思うんですけど、解釈できるっていう感じなのかなと思うんです。そういうふうに言えるっていうところが変わったりとかすごい感じがいいです。どうですか、変わって大丈夫ですか。はい、人権や生存権というところのキーワードが出てきたかな。でもちょっと質問がありますけど、やっぱり4項目の直近に来る問題として、その4項目がどうだっていう話を したいですよね。うん、9条の話だと、緊急事態条項。変わりますけど、つなぎます。うん、あ、じゃあ、そこに。ちょっと待って、開く前に、開く前に、じゃあ、つなぎます。やっぱり、1年前、2年前に緊急事態条項の話やったんだよね、いっぱいね。開けます。で今、田崎さんの4項目を出しているんですけど、これ自民党の選挙公約に入っているんですね。で、ちょっとパワーを飛ばしてしまうと、お手元の、あ、さっき1回か、後ろから2枚目の裏側の左上。2枚目の裏側の左上。冒頭から言えばいいのか、冒頭から言うと1枚目、2枚目、3枚目の裏側の左上に、自民党のホームページのスクリーンショットがあって、はい、4項目ですね。で、9条に決めた4名です。で、なので、今日はですね、できた、ありがとうございました。すごいな、これ、83枚。すごいの。すごいな、これだけで1日できるね。9条に自衛隊を明記するっていうのが、多分、そうで、その自衛隊によって言っても、じゃあ今ある9条をどういう条文にするかというその、ね、今ある9条の条文自体は変えない案で多分するんですね。この条文自体は残すんです。残した上で、そこがポイントなんだけども、戦争法規は残します、戦区どこでも残します、法権も残します。で、ただし残した上で追加で自衛隊の存在を書きます。そうです、そうです。これが改憲案で、ちなみにこれは2012年の自民党憲法がそのとは違う案なんです。2012年の案は9条の2項削除だったんですね。そうそう、で9条の2とか枝番があって国防軍を保持するとか、相当、あ、そう、領土、国民には領土保全義務があるとか、資源確保義務がどうとか結構みたいな、かなり高派な感、高派というか、まあ、それをある意味こう、だから撤回して、で、もう2012年、撤回したんだよね。でもね、2012年アンドの整合性とか関係性を聞かれて、ないって言って。多分ないです。ない。超越してる。そう、だから、そうね、じゃあ撤回すればって言ってて、僕しないんだよね。だから、このね、2012年の改憲はね、何だったのかもあるんですけども、でもね、石川天智先生という東京大学の憲法学者は、巧妙なフェイクだったんじゃないかということを言っていますね。なんか議論の呼び水にする巧妙なフェイク、頭がいいとかよく分かんないね。あ、そんなあれだ、最初にバンって出しといて、ちょっとマイルドにしました的な。いや、多分そんな戦略は多分ない。ない。うん、あ、そう。そんなに簡単じゃない。いや、安倍政権の支持率がそのバーッと上がってきたときに、安倍さんが5月3日に言ってるわけですけども、そういう意味で、安倍さんはおそらくその細かいことを言い出してる、その2012年の改正草案を
あの土壌に乗せた瞬間に議論がまた1年2年かかっちゃう、これは入れるのこれは入れないのっていう話に絶対なっていくと、9条に関してもものすごく細かく、これ見ると分かるようにすごく細かく定めてるんですよね、うん、ある種その真面目に議論があったんだと思うんです。ここに石破さんは多分かなりこれに絡んでますね。そうなんです、石破さんはすごいこれにこだわりがあって、我々はこれをやりたかったのにとか言ってでそういう意味ではあのこれをやってると自分の言った2020会見っていうのが、2020年会見っていうのが実現できないという中で5月3日に、言ったということだと思うんですよね、その、はい、流れとして。その中でフェイクとか それでその、うん、あの風呂敷を大きく広げてどうこうとかっていうあの戦略的なものではないんじゃないかっていう気がしますね。でもとにかく変える20年に変えるために小川さん始まったんですよ。ここの前まではなんていうか、まあ、改正したいんだろうってよく分かったけども、どの点までいくかとか、まあ、救助を浮上しながらもね、こんなに絞ってはなかった。絞ったのは総理です。5月3日にビデオメッセージを、しかもなんかその私がすごくこれもどうかなと思ったのが、国民に対して総理で話しましたっていう場でもなかったわけですよ。それでもいいとは言いませんよ。憲法改正って本来国民側から要望が出てやるんだからと本当思いますからね。で、だから自分のその仲のいい団体へのビデオメッセージで言ったんですよ。でそれを読売新聞がインタビューとかもやったわけですよ。で、自民の考えについては国会で聞かれたら読売新聞も言ってたじゃないですか。こことやっぱり、ね、忘れちゃいけないと思うんですよ、本当に。でも、これでも、こことも、やった上で、今回の選挙でまたすごい議席取ったらば、もう全部そういうことも許されたっていうふうに言うと思うし、思うと思うし、まあ、思っても無理ないかなと思いますよね。そういうふうなことになる今回の選挙ですね。これ、このパーポ続きあるんでしょ、なんか、すごいからいっぱい見たいなと。そういうおさらいですね。全体の貢献家、使命貢献家の分析したっていう話があるんですね。で、さっきのそのこういう話があって、それをまあちゃぶ台返しでこう言ったと。すごいちゃぶ台返しですね。で、まあそれだと今までこう救助の話、問題というのがまあ見過ごされた状態で全部ごわさんになって、あ、全部ごわさんになって、自衛隊という、文言が入ることで、全て そのいろんな嘘にまみれた解釈とか運用とかが、肯定されるという現象が起きてしまうんじゃないですかっていう話ですね。であとは救助会見で、安倍さんがおっしゃっている救助明記の会見で、まあ、いろいろ問題が生じるというふうに指摘されているんですけども、まあ、これは私がいろいろ憲法学者の方々に取材した結果、こういうことなんじゃないですかってまとめたことなんですけど、自衛隊を明記するのはその中身を厳密に規定する必要があるでしょう。これそうそうそう、だからね、大雑把にね、なんか存在の明記だけっていうのはむしろ怖いんですよ。書くんであれば同時にその中身、本当に何がどこまでできるのかとか、国会の承認どうするのかとか、だから、まあ、そのことを、まあ、書いた条文が出てきたならまだしも、そこが漠然としてるから、本当はこういうふうに書いたから OK でっていうのは本当はおかしいんですね。公約として本当は意味がない、等しいんですよ。書くぜって言ってだけだから。どう書くかが問題なんでね。だから、今後はどう書くかってこと次第だなっていうことはすごく、まあ、本当は変えなくてもいいはずもあってもいいんですが、仮に書くにしても、どう書くかがすごく問題だと、そういう意識はぜひですよね。これ今回選挙でもし例えば自民党が勝ってね、これをやりましょうと、信をいただいたっていうのになってから、1年間の間に、国民投票するのに自衛隊がこうなりますよっていう議論ってあるんですか。ですね、これなんか、これこのタイミングでいいですか。要するにおそらくこれから会見のスケジュールとかの話も出てくるかもしれませんけども、ちょっといいんですか、ここで今話は。アドリブ感がありますね。ごめんなさい、僕がめちゃくちゃ。これ本当にバーッて出てくると、まあいいや。おそらくこれ、憲法、総選挙が行われました。で、まあ、与党がかなり多くの議席を取ります。で、憲法改正という議論が進んでいきますというタームなんですけども、安倍さんのおっしゃっている2020年の施行というところを目指すというタームとか、あとはその改憲に賛同するであろう政党の議席数からすると、
おそらく年内ぐらいには自民党案というものができてきて、先日、昨日かおとといぐらいの朝日の記事だと、秋には、いや、今秋じゃんって思うんですけど、もう多分、つまり総選挙終わった直後ぐらいには、自民党の案というのが出てくる。で、案というのは何かというと、そんなに詰まったものというよりも、公約の中に入っている4項目、さっき出てきた4項目ですね、が出てきて、それが、多少もちょっと作り込んであるかもしれませんけども、それがまず、ポンって出てくる。で、閉会中審査のか、憲法審査会に出てくるのかで出てくるんですけども、で、年明けの1月の通常国会で本格的に議論が国会の中で始まって、うん、で、通常国会で大体5月から6月ぐらいに終わるんですけども、そこまでにおそらく発議をする。で、発議をすると法律上2ヶ月から6ヶ月で、60日から180日で、国民投票が始まるんで、計算するとちょうど今頃か9月ぐらいに国民投票があるんじゃないかっていう、それぐらいのタームだね。最短時間軸としては。本格だったら8月から11月に国民投票です。最短。それが最短コース。最短コース。しかし、多分現実味がかなりあるコースだよね。という客観的な状況というのがある。そうですね。で、この9条、僕も、集団的自衛権だったりとか、その辺の議論に関しては、やはりそこもなかなか難しい、技術的な問題とか国際法的な問題とかがあって、それは実は伊勢崎健二さんをお呼びして横浜デモクラシー道場で2回にわたって、難しすぎるというので1回だけじゃ終わらなくて2回にわたってやって、でそれを道場ブルーのメンバーが撮影していただいたものが今 YouTube の方にアップされているので、なかなかどの辺がこう難しい問題をはらんでいるのかっていうのを、勉強する意味でもなかなか有効な教材になるかなと思いますので、ぜひ見ていただけたらなと思います。2つ目の現状追認するって、そうなんですよ、書くだけだから変わんないんですけども、結構その自衛隊の存在についてその支持している国民は結構多いという調査もあると思うんですけども、おそらく多くの人が自民党を集める自衛隊について支持しているのは災害救助で本当に献身的に頑張ってくれている、3日の印象本当に私も強いですしね、やっぱ大変時に来てくれる存在っていうふうな思いがあると思うんですけども、私その国民が支持している自衛隊をそのまま書くのかというと、安保法制を経た自衛隊なので、いわば新自衛隊なんですよ。なるほどね。国民は漠然と思っている海外で放送者が行ったりしない、もう専守防衛に徹する、そういう自衛隊と思っていると、そうではない自衛隊を書かれてしまうということに、なる可能性があるというか、それ以外ないんじゃないかと思うんだけども、世代さん の見解からすると、これから戦争できる国になってしまうんじゃないかっていうことではなくて、実は国際法的にはすでに戦争の当事者にもなっているんだということをちゃんと知らなければいけないということがあるので、いろんな本当その9条をどう解釈するかっていう問題から、今現状世界どういうふうな形になって集団的自衛権っていうものが錯綜して、どういうふうなこう平和状態なのか、平和と言っていいのかからないですけども、その軍事的にどういう状況になっているかっていうことを、なんかここを知ってるけどここを知らない、ここを知ってるけどここを知らないとか、全く知らないとかっていう人で議論してもやっぱりなかなか錯綜してしまってですね、本当に何を話さなければいけないのかっていうところがあまり折り合いをつかない空中戦になってしまうっていうことがあるので、これも僕らが急いで理解をしなければいけない状況にはあるかなという。でもなんか難しいし、急いで理解と思っても選挙でもあと2回ですごい分かってたから無理だと思うのね、私は。で、分からなかったら判断先延ばしが今の選挙では正解だと思ってます。でしかもこの超緊急にこの選挙だけですぐに変えなきゃ、本当に緊急で何か対応できないことがあるのかというとないと思います。でいろいろ考えて戦争ができる国って言った時代も武装かもしれませんけども、でも国民で話し合って自分の国の安全保障、それがいいというのが一つの判断かもしれませんよ。でもそれはやっぱり時間をもっとかけなきゃいけないはずだし、もっと本当に意識的に考えて議論の結果であればそれはいいのかもしれませんけども、全くそういう流れではないですよ、決して今の流れは。でしかもその、
まあ、集団的自衛権の行使は政府自体がずっと憲法違反が来たんですよ。憲法違反だとやっちゃいけないっていうか、やるんであれば憲法を変えないとできないよねと、それが憲法の縛りでねって話なんです。だからあのなんていうか、あの集団的自衛権できた方がいいから、できる憲法に読み直すぜってことを2010年に安倍政権やりましたが、とんでもないことなんですよ。クーデターなんです。我々は実はクーデター後の日本社会を生きてるんですね。でそんな困難を、だからやっぱりそんな困難を含めて許すの OK って言うのっていう、こんな法治国家じゃないようなことをしてきて、それを許すのってことがやっぱり選挙だと思いますね。じゃああれ次のところに行ってみましょうか。そういう、まあ、流れの中で今各党が公約を掲げて選挙戦が始まっている。緊急事態情報はやらない、まあ、緊急事態情報ね、一時期ブームだったけどね、ブームが収まってて、でもまたブーム来るかもしれません。緊急事態情報やばいでしょ、これ。緊急事態情報ね、私、昔デモクラ通知を1回あったけど、前回それをもう私も新刊官報なの超勉強してやったのに、これ結構国民の中に、なんか僕的には3分ぐらいいきますか。ちょっと3分ぐらいで超濃縮で、ここもですね、2012年の4月の自民党会憲法改正草案に事細かく書いてあります、実は。で、どういう場合とか、なんとかだとか、なんとかだとか、まあ、こうバーって書いてあったんですね。で、だけど現在の、直近の憲法審査会で話されていた緊急事態条項の内容っていうのは全然そういう話じゃなくて、議員の任期の延長だけでいいみたいな話をします。これどういうことかっていうと、任期が来た時に、でかい東日本大震災みたいなのが来ちゃって、議員の方々が全員失職してたらどうすんだよ、危ないじゃないか、だから緊急事態っていうのを宣言できるようにして、議員の任期が延長できるようにしようという議論に、なんかすごくマイルドな感じで、今こういう話になってるんです。その他のやつは分が悪い、分が悪いね、まあ、前回のところナチスになっちゃうからということで、改革が法律になるみたいな話じゃないんで、そうだ、もうちょっと置いといて、まだ案としては書いてありますよ、はい、書いてない、でもね、さすがに分が悪いと思ってる、今かなり焦点になってる、野党も乗ってる話っていうのはこういう話になっちゃってるんです。ですごくあの受け入れやすい感じがする。そのやっぱ確かに、あの例えば本当だったら来年の12月に衆院の任期が来るはずだったんですけど、その時に本当にじゃあ東日本みたいなのが起きて、任期が満了しちゃって自動失職しちゃって、全員国会議員が衆院議員がいなくなっちゃったらどうするんだっていう議論って、なかなかなんとなくそう感情的に言われると危機だよね、それ国家もみたいな感じがするますよね。ただそれには小田さんも詳しいところですけども、非常にこう参院の緊急集会であるとか、いやそもそも失職なんかさせないで勝手に運営した後に違憲訴訟が起きてきたら、裁判所が判断すればいいんじゃないの、もう一回じゃああれ違憲だったよねって選挙すればいいとかって、まあ、いろんな代替手段がすでにあって、数多くの憲法学者がそれ改憲の問題でもあれでないんじゃないですかっていう議論はもうすでにほとんど修練されているレベルになってます。で、ただ一番危険な引き金がこれなんじゃないの、つまり議員の任期の延長なんじゃないの、緊急事態における。で、これなんでかっていうと、通っちゃったら最後ずっと選挙しなくていいよねっていう話が通るんで、一番やばいのはこれなんじゃないかっていうことは多くの憲法学者が指摘しているところです。見方によっては本当に怖い話ではあります。でもすっごい分かりづらいでしょ、任期延長って。なんか多分聞いたことない方も結構憲法関心があってもよく分からないと思うんですけど、こんなマイナーな話、私も分かんなかったちょっと前まで言った話ですけども、であのそもそも衆議院が任期満了で終わるっていうのって戦後で1回しかないんですって。毎回今回みたいに1年間任せたって思っちゃうから、任期満了自体がすごい少ないんで、その直後に超大変な大震災が起きてたことの超レアな話、それを想定してるって話だから、やっぱりためにする議論ってもあると思うし、あとはもう少し言うと、なんかすごい、なんかいろいろこう、危機状況のところに議員がいないの怖いとか言うのは、例えば今、北朝鮮の人が怖い怖い言うんだったら、まあ、なんで解散すんだよとか思うんで、だからまあ、なんていうか、ご都合主義の議論だなと思いますが、まあ、でもこの議員の任期延長も、まあ、4項目の2番目に入って、9条の話、最近中に、まあ、5月に出てきますけども、やっぱり9条についてはむしろ、初めやらないって話がずっ
り反発が、まあ、世論を二分すると。なので価格庶民にいきなり否決させたいから、初めは手堅く買いやすいみんなが賛成するものをしようというのをずっと探してきて、その中でこう天変地異とか災害対策のためにっていうのはとても受け入れやすいというふうな発想で、緊急事態条項は結構メインストリームの時代もあったんですよ。でもやっぱ自衛隊免疫ってなんか結構やっぱりうまいというか、そう来られると意外と難しいよって感じもあります。自衛隊免疫なんか、まあ、確かになんか憲法違反なのがかわいそうだよねみたいな感じで、まあ、この機会に書いてもいいよ、何も変わらないんだし、今は現状を追認するだけだしというふうな、本当は情緒的な議論なんですが、それで賛成する方は結構いておかしくないと私は思っているので、まあ結構一番難しいテーマというか、まあさすがにうまいでできたよねみたいな感じがある気がします。なるほどね。結構ポイントとして、今の状態、今まで大丈夫だったから、まあ、それを認めるのぐらいの変更はいいんじゃないかっていう、なんか情緒的というか、あんまりこう論理的に考えてない感覚的な判断っていうのが結構多そうな感じがします。やっぱり安保法制のことを十分にわからないと言ってこないと思います。安保法制を経た新自衛隊であって、その前の自衛隊とは全然自分権限とかを安保法制で利用されてしまっている、そういう自衛隊なんだよと。まあ、本当は違憲な法律なんですよ、明らかに。国境も新しいかと思いますけれども、与党が呼んだ参考人の長谷部康夫先生、憲法学者が、なんか、この法制に違憲じゃとかって言ったので大騒ぎになったんですけども、どうでも違憲なんですよ、これは。多くの人で違憲と言っている。公権利っていうのが日本限りの長谷部先生とかね、しかいないというぐらいの話です。ではちょっと、あの公約の選挙の、はい、各党、公約でどんなふうなことを言っているのか、結構、会見をもう掲げている政党が、なんか A さんで配っていただいたんでしょうか、違った、はいはい、A さんで配っていただいた、ちっちゃいんですけど、これもう、動画と私にしてみると、もうこれくらいじゃないと見えない、これはでも、すごい分かりやすい、早見表です。サイトから、まあ、私ではなく私の、知り合いの弁護士が引っ張り作っている工作でございますけれども、この憲法とかがーっていうと、まあ、比較しやすいんですよね。まあ、でもせっかく画像を持ってきたんで、画像も、はい、憲法のところだけ抜粋してみるとそんなに長くないんで、まあ、これはまあサイト上のですね、結構ね、抽象的です。憲法改正については国民の幅広い理解を得つ、衆参憲法審査官で議論を通じて連携し、4項目ですね、自衛隊の明記、教育の無償化、技術強化、現実対対応、最後、4項目を中心にというふうに書いてあって、だから、どういう条文にと書いてない、そこまで詰め切れなかったんですね。で、9条について言うと、さっきちょっとありましたが、その2012年版 の、 こういうのが本来、ある日9条改正だろうと。いうふうな論者、まあ、批判の急先鋒は石破さんだみたいですけども、まあ、党内にだから、9条2項の公式自衛隊派遣自主法は違うんじゃないのっていう議論が、まあ、あるんですよ、うん、特に石破さんなのかな。でも石破さんも9条を変えようと思っているのと思いますけども、違う変え方がいいと。で、そこをまとめきれなかったので、このレベルになっている。ただ今後の、この間の新聞でも、でも今回選挙でものすごい議席を増やしたらば、もうそういうふうな党内の世論、党内の議論を、もう、なんていうか、もう切り捨てながら、まあ、もう、マスオバ言っても、これ選挙簡単だよという感じで、党内の議論を、なんていうか、まあ、抑え、より強くね、抑える方法じゃないかということが、この間、新聞が出てました。で、まあ、同じ与党の公明党のマニフェストの特徴としては、そもそも今の憲法に対するスタンスがですね、評価しますと。まあ、自民党はずっと評価の改憲が通って通ってとか、まあ、保守的憲法も通ってと思いますけども、公明党は優れた憲法であると評価してますと。で、ただ、時代の流れに合わないこと、まあ、まあ、昔は考えてもなかったこともあるかもしれないから、加える憲法で加憲って言い方が特徴。で、9条1項、2項が堅持しますと言ってるのもポイントで、要するに、自民党は1項、2項は残したまんまの加減といっても公明党への配慮であろうというふうになってますね。で、真ん中辺の、あ、ごめんなさい、9条についてのところで、明らかに自民党の改憲を念頭、9条
自衛隊派遣の案を念頭に、まあ、自衛隊については明記した方がいいという意見もあって、まあ、意図は分からなくもありませんけれども必要ありますかねってのが書いてありました今言い訳しましたが合ってますなので明記については消極的だから全否定はしていないというのがポイントです。まあ、どっちにもつけるという感じだね。なんかモニャモニャ言ってそうな、モニャモニャ言ってる感じそういうことかもしれないですよね。そして希望の党が、まあ、公約9つとかで8個目が憲法改正ですね。で、まあ、9条を含め論議促進というのをしていて、まあ、具体的にどう書いてとは書いてませんけども、まあ、積極的なことではあることがまあポイント。ただ、まあ、花粉症ゼロとかも公約でしたからここはどこまで根拠が高いかよくわかりませんけどもね。ね、維新の党の公約の特徴、憲法特徴は教育無償化です。これがあるから自民党その4項目にもこれが入っているんだろうというふうに思います。要するに野党のご意見も踏まえましたという、まあ、いずれですが形が必要なわけですね。です。で、教育無償化についてはちょっとだけ話しますけども、憲法を改正して教育無償化するのに賛成か反対か。というかですね、教育無償化自体が、まあ、どういう無償化かによっても、まあ、歓迎する人が多いかもしれませんけど、憲法は教育無償化を禁止してません。ということは法律作れよって話じゃないですか。法律作ってやればいいだけ。なんで憲法を改正なのか意味がわからないという話で、憲法を変えるのに、その国民投票が850億円かかるんですって。そのお金、奨学金にしたりよくないという話もあるので、憲法を変えて教育無償化っていうのは、その教育無償化っていう人の心に訴えるものを餌にして憲法を変えようというふうな、憲法改正議論としては非常にその、まあ、真摯ではないものだなと思います。で、次が、まあ、立憲民主党の特徴、まあ、9条については、特徴は前向きが長い。専守防衛を逸脱し、立憲主義を破壊する安保法制を前提とした憲法9条の改正に反対。逆に言うと、そうではない9条を変えていることには、検討の余地があるという含みがあるということだと思いますけども、確かにでも今の9条を変えるという安倍政権の路線が問題なのに、この3点だと私も思いますから、そこは、国の賛成で、まあ、それが大きな特徴。あとは名前を透明に現れているように立憲主義の回復を謳っていると。今これは本当に左翼でも右翼でもないですよ、立憲主義なんて。近代国家の基本不足ということを前面に出しているのが、まあ、特徴ですよね。で、次が共産党ですね。共産党はなんか、まあ、言うまでもなく保険でしょうと思い出と思いますが、まあ、そうなんでしょうけれども、特徴としては憲法をこういうふうに変えなきゃダメと言っているのにとどまらず、3つの法律を違憲立法として、その廃止を明記している。そのは特定秘密保護法を、安保法制と共謀罪とします。次、社民党ですけれども、まあ、社民党も合憲でしょうと思っていると思いますが、まあ、そうなんでしょうけれども、社民党の議論は勝つ権って言葉です。あんまり口になったものぜひ言ってください。辛い気がしますね。でも憲法を生かそうです。例えば生存権生かそうですね。今の憲法の意見を使おうということなはずですので、まあ、ご存じだと思いますが、安倍政権の改憲路線に反対な3党は、まあ、今の社民、共産、立憲民主党。そして微妙に党が違うものの、そこでは同じですけど、今の安倍政権の9条改憲路線には反対というのが、まあ、民主党というのが、まあ、公約の比較なんですね。マトリックス上で見ると、本当にいろんな問題が、政党によって、微妙なこう考え方の違いっていうのが出てきて、ものすごく面白いなと思いますはい。ただ、なんかいろいろこう、言いたいことがさっきの、はい、あれ、選挙結果の表記したんですか、さっき。あ、はい。想定見込み。で、まあ、現状で、今日これ、昨日の朝刊かなんかあるかあるんですけど、想定議席数がこんな感じになっていると。で、まあ、業界的に言うと、これが抜本的、包括的に逆転するようなことは、これまで一度も起きていない。で、これ見ると、先ほど今、
なんか、大田さんがおっしゃった公約的に憲法うんぬんかんぬんで、まあ、保険的な安倍会計に反対している勢力というのは、いや、だから立民、立民その他ですね、立民その他、右か細いところですね、つまり4分の3ぐらいがいわゆる会計勢力的なところにいるし、4分の1ぐらいが、安倍会計は食い止めようという勢力になりうるのではないかということがここから分かるということです。で、おそらくですね、その4分の3と4分の1ってどういう数字かなって憲法と考えると、この間の6月の22日に野党が臨時国会を開いてくださいっていうのが4分の1と4分の3なんですね。つまり4分の1が要求すれば臨時国会を開くように要求ができると。で、これ憲法上4分の1ってものすごい、まあ、小さい数字なんですね。つまり、少数野党の中でもさらに少数が開けと言えば要求できるという、まあ、かなり少数野党の要求も臨時国会については、応じようというのが、まあ、憲法の中における規定だと思うんです。でつまりこの表を見ると、4分の1をおそらく割ってくるような勢いなんですね。つまり衆院の与野党構図というものが、憲法が想定したレベルを超える状況になっているということが現象として起きるのかなと。つまりこれ選挙終わった後に臨時国会開け開けって言って臨時国会開きました。その初日に解散しましたよね。でおそらくもう一回要求が出ても衆院では4分の1が実現できない、まあ、参院は要求することができますけども、そういうようなあの政治構図に到達するということを我々は多分あの戦後初めて見てしまう。前代未聞でしょうね、きっとここまでのっていうのはね。いや、参考の2の意味はご案内かもしれませんけど、ちょっと憲法改正手続き、あのちょっと一応、この説明しましょう。参考の2、あの憲法が手続きのところと、あの参考の2が何を意味するかというのはご存知ですかね。あの私の番号の総合の次ですね、今の次。憲法って2段階で変わるわけですね。で、国会段階と国民段階、この国会段階が衆議院の衆議院参議院3分の2以上が賛成すれば発議ができるわけで、まあ、まあ去年の参議院選以降からずっとこうなんですけどもね。でもその前、2013年の参議院選では議員さんに行かなかったんですよ。2016年の7月まではギリギリこの第1段階クリアしなかったんです。だから去年の参議院選の結果はすごく大きい。脱力しましたね。で、でその後に国民投票で、過半数が賛成して、過半です。逆に言えば過半数いかなければ否決はできますから、まあ、最後の取り出は国民投票なんですけども、ここでぜひ強調したいこととして、この過半数の意味ですね。ちょっと、何の過半数かということがものすごく大事で、これは結構意外と知られていないと思うので、次行っていいですか。何の過半数、何言ってるかというと、選挙の投票率って、まあ、全員は行かないじゃないですか。あの 国政選挙で5割じゃないですかね、6割いったぐらいですね。この間 52%、 そんなもんですよね。で、地方議会なのにその割じゃないですか。 30% になったりますよね。法律は全然違うところ。そうだよね。だからあのなかなかそのみんなは、まあ、行かない。で、憲法改正国の時は例えば本当にもう来年で何割ぐらいなのか検討率つかないですけども、例えば 40% とします。有権者100人います。で、40人行きました。40票あります。で、開票したら21票賛成票があります。これは過半数が賛成しているというか、100分の21か40分の21か、まあ、分母を有権あの規定した有権者も含めて全員にするのか、それとも投票に行った人だけを母数にするのか、で、結論が違うでしょ、まあ、分母が凄まじく大事というか、分母が全てじゃないかというぐらいですよね。で、もっと極端な例が例2ですけど、誰も憲法関しなくて3人しか行かなかった。でも開けたら2票賛成票があると。これは果たして過半数なのか、100分の2か3分の2かで違いますでしょう。で、これはどっちが分母かは、まあ、憲法の条文に書いてなくて、まあ、憲法改正国民投票法に書いてあるんですが、これはさっきの例1にどっちも変えられるんです。投票総数の2分の1を超えた場合でいいよと買ってるから。で、123人しか行かなくて、その2票でも本当にいいのっておかしくないっていう違和感を
あのフォローするための一つの立法論としては、最低投票率を入れるっていう法の作り方はあるわけですよ。で、例えばあの自治体の条例とかで、なんか住民投票とかやるときに、なんかこういうのがいることは ありうるんですよね。5割いかなかったから、そもそも住民投票って無効とかね。でも、この国民投票法を作るときに、あえて入れなかった、ないんです。ってことは、もうどんなに意図で低くても、その一回もの過半数が賛成は可決されて変えられます。だから、その実はその決め方、ルールもすごくポイントで、要は変えやすいんです。変えやすいルールになってる。国民投票法全体がです、実は。で、いつできたか知っている人、第一次安倍政権に安倍さんが作ったんですよ。なんか安倍政権は第一次の時には振り返ると確か1年後ぐらいしか在任期間ないんですけども、あのやっぱり安倍さんが憲法を変えるために政治家の中で言っていたこともあったと思います。だからもうやっぱり悲願なんですよね。で、第一次に変える寄付付けをパタパンと言って、まあ、ご健康でおやめになって、で、また返りたいとなって、で、こんなタイミング回ってきて憲法改正を諦める理由が全く思い当たらない。絶対発議すると、何がでも発議すると思います。あると思う。で、発議されたらば、いつ国民投票があるかというと、ここにも決まってまして、発議から60日以後、じゃあこちらもあっという間です。あっという間、この選挙結果ですごいとったらば、うん、来年やらない理由って何かあるかなと思って、ないんじゃないですかね。どうでしょうか。それから、うん、そうですね、うん、あ、じゃあこの前にもう一つの憲法がアナログハウスが通販生活がすごい頑張って、子どもに怖い怖いって言ってましたけども、あのですね、あの憲法改正についてのそのこういう、あの変えましょうっていうふうなテレビ CM をジャブジャブ打ってるんですね。ジャブジャブ打ってるのは実は資金力がある方が有利で、ね、メディア特需なんだよね。これはですね、ここの本おすすめです。あの本間龍さんって白報堂にいたかって、今はジャーナリストですかね、岩波ブックレットでメディアに操作される憲法改正国民投票という、これは本当に恐ろしい。だからその内容を読むっていうよりも、本当にあの何でしょうね、あの広告宣伝によって、あの一定の世論が形作られていくんじゃないかということを、その広告業界にいた方が、あのいろんなデータから、まあ、書いてらっしゃるんだけども、怖い。あの投票の2週間前まで、投票から2週間までの期間は、あの勧誘、あのこういうふうに変化変えましょうっていう勧誘はしちゃいけないんで、でも勧誘が決められたから、え、私は、僕は憲法9条変えたいなっていう、健康とかがいいんですよ。なんかそんなの、愛力とかババと動員して、あの私は賛成とか、そんなのが直前まで流れる。資金力があるほど有利だと思いますし、まあ、この本によると、やっぱそういうのがすごいこう、特、メディア特需なんです。広告収入はやっぱりすごい、メディア大変な時代だってご覧になりますので、そこで降ってまるような広告収入みたいな風に、なるぞって書いてありました。全部受け売りです。ぜひ読んでください。たった520円です。ぜひ読んでください。という国民投票法のコンサートが、なんか、思うとこです。まあ、やっぱり今おっしゃったように、その公職選挙法では、例えば今政権放送やってますけども、 A と B と C 等ですごい厳密に何分間やりますよとか決まってるんですよね。あとは広告打てる金額とかも各あれで決まってるとか、チラシを納付にも全部シール貼らないと負けませんよとか、個別訪問できませんよとか、すごくガッチガチにですね、戦場的な、要は競馬で、あのなんか掛け事してるみたいな雰囲気にならないような規制がすごい細かくですねできている。だから、まあ、ある種ちょっとこう何ですか、平和的な形での選挙戦が行われてるんですよね。で、それが全くその対応がなくやっていいっていう話になる状況の法律になっている。で、それをじゃあ誰がその法律決めるんですか、これからっていうと、もう既にあるっていう面と、衆院で憲法を変えたい人たちが4分の3に行っている人たちがその法律を司っていくっていうことになるので、
悪化していくことはあったとし、悪化というかより通りやすくなるっていうことはあったとしても、より厳密に今現在の公職選挙法の形で改正した上で、国民投票を行われるってことはおそらくないっていうことですね。でそうするとじゃあ次の論点っていうんですか。時間が少し押してしまったんですが、この、今日一番話したいところでもあるんですが、憲法改正というものがものすごく現実味のある選挙であるということを前にですね、こちらにいらっしゃっている方々は、憲法は変えるべきだという方ももちろんいらっしゃると思いますし、変えてはならないというふうに考えていらっしゃる方ももちろんいらっしゃるという中で、どのように社会と、国と自分とのこの圧倒的なスケール差の中で私たちは行動をしていくべきなのかっていうことをちょっと考えていきたいなと思うんですが、これ本田さん、本当にもう憲法改正発議がされたらば、もうあっという間に国民投票が来るということはよく分かりましたよね。でその間テレビからは、こんな風に憲法を変える必要があるよ、変えても何も怖くないしむしろいいよというイメージがテレビからバーッと流れてくる。それに今どうこうすることができるかですが、もう口コミ大作戦しかないんじゃないですかね。テレビは後に言ってるけど、私勉強したことを深かったことは不安なんだよね、なんて思うってことを、ノルマとして1人10人ずつ、その10人に、10人に伝えなさい、1週間に伝えたから死ぬんじゃない、制限じゃない、大田先生出したの大田先生出したの、これたくさんするから、怖いな、この人は、ね、別の人に。本当にもそういうその知った人がさらに伝えていくっていうね、本当にそれこそ愚直で草の根ですけども、でも、そうするしかない。こうじゃないだろうなと思ってた。そう4年半前から憲法カフェやってるんですよ。もう本当にね、現代演歌歌手の地方草まりみたいな感じで。でも大田先生あれですか、このなんか世論的に、あれだけこうお金を使ってマスでバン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 といろいろ作ってるのがもう圧倒的に強いじゃないですか。でも草の根的に大田先生がずっとやってる憲法改正で何かこう変わった変化って ありますか、ね。やっぱりもっとひどいことに今日この日がなっていた可能性は十分、その死にも十分あり得ると思っていて、で押し返して、私じゃないもちろんね、危機感を持っている人たちがの、いろんな声なき声とか、いろんな動きが押し返してきてきたこともやっぱりあって、成功体験は決してゼロじゃないです、例えばだって、2013年かな、一時点で96条、さっきの憲法改正手続きですね、3分の2、3分の2、国民投票、この条文まず変えようっていうのが結構華々しかった時期があるんですよ。で、2012年版の憲法改正草案では、2分の1にしてるのね。でまずここ変えようとか出てきて、で憲法学者も合弁して96条の概要を作ったりとか、要は本件の時に5月3日に地方紙が一斉に論陣張ったんですよね。鈴木の本当私は涙が出る思いでも、神奈川新聞、我らが神奈川新聞をはじめ、5月には憲法記念日設で一斉に96条改正は許されない、おかしいだろうって論陣張ったんです。で地方紙って結構やっぱり地方、特にやっぱり、地方議員とか自民党を支えるというのにやっぱり影響があるので、やっぱその96条はなんかこうもやもやとなんかスタンド症していき、でさっき言った研究者情報もね、その自民党憲法改正草案はすごいんですよ。なんか驚くほど単に出来が悪いんですね、条文自体として。危険とかいうこともありますが、これちょっとだけどうでもいい話ですが、朝まで生テレビに出してたの、去年の冬だったと思うんですけど、桃地明先生が、
護出身の自民党の議員さんもいらっしゃると、この理屈としては、まあ、おかしいというか、なんかね、なんだっけな、独特の言葉遣いをするんですよね。当時は野党だったから、これはフルコースのメニューなんですみたいな言い方をするんですよね。野党だったから、与党民主党の違いも気をつけたに、エッジを聞かせたとかするんですよね。だから、なんていうか、でも本心ではなかったのだからとか思うんですが、まあそれぐらい、でもやっぱそこがあんまりにも強いけど、だからといって放置しないで、緊急条項はやっぱり災害構成とか頑張ってきた弁護士たちがすごく怒って立ち上がって、いろいろ動いたんですよ。で、災害ですが、時の憲法改正が必要なんてことはまやかしだと、そんなことが、もっと被災者へのはっきり言って道徳ですよ、災害医療だもの。ということで、一生懸命、なので、緊急事態条項って一般名詞なんで、いろんな緊急事態条項があり得るんですけども、その中でも、なんかその筋とはなんとなく、うん、ちょっと入っちゃって、なんかよくわかんない任期延長だけが、そんなマニアックな、誰も興味がなかったようなテーマが、まあ、いろんな緊急事項の中では、まあ、一番、まあ、あり得るのかなみたいな話っていうのを、だからその多くの方が動いてきて、その押し返してきたことが皆無では決してないし、あと、まあ、支持率が下がると、なんか改正が停滞ってどうかと思うんですけども、やっぱ都議選直後の状況、やっぱ森友加計学園の追及がよっぽど嫌なんですよね。まあ、それで支持率が下がるから、森友加計学園のことをおかしい、疑問に思って、疑問に思って支持しないって言った、まあ、運営の市民たちも、やっぱ少しはそこでは押し返してる。やっぱり、憲法改正という話なのに、まだ国民的議論っていうところまで論点が修練してないような状況のまま、まあ、やっぱりせかされて、せかされてっていう形で、まあ、来ているという状況なんですよね。あ、これは何ですか。それちょっと解説しますと、7月上旬の、まあ、加計学園臨時国会終了後ぐらいの時には、36%、33%、31%、29.2% っていう状態で、まあ、非常にこう下落していたという中で、もう安倍政権かなり厳しいんじゃないのみたいな論調に市民運動サイドもなったと。で、8月上にこれ組閣、8月3日に組閣しましたね、仕事人内閣ですね。で、これやったらドンってこうですね、どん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 とですね、右上がり、支持率が。なんかご祝儀相場があるんで。ご祝儀。期待感ってこう新しいもの好きだっていう、まあよく言われる話なんですけども、で、解散して選挙するっていうと、現有ですね、自民党の議席、現在の議席数を上回るという観測が出ているという、そういうことですね。それだけ追っても、なんか、とても信憑性のある動きですよね。なんか、まあ、感情だったり、いろいろ思うところはあるけれども、数字が一番正直な、なんか、現象が説明しているような。先ほどの田崎さんの見せていただいた4分の3の話、4分の3がまあ今の与党を支えていて、でまあ反対勢力としては数は4分の1ぐらいであるというのがまあ現実だと思うんですよね。でその現実の中で、まあ、僕自身は変えるべきではないというふうに考えているんですが、まあ、変えるべきだというふうに考えている方も僕自分の仲間の中にいます。で、今よく話したりするという中で、やはりどういうふうに、先ほど本田さんがおっしゃったように直接話をしていくっていうのはまず最低限必要だと思う。それテレビに文句言ってるだけだったら絶対何も起きないので、実際に話すというのが大事なんですが、今度はその話しやすい人とだけ話すっていうものの限界はあるのかなっていうふうに感じますね。で、僕なんか街づくりっていう場でやってると、やっぱり与党を支えてる人たちっていう方たちもやっぱりいっぱいいらっしゃるし、やっぱりおっしゃることもすごく筋が通ってる。で、そういう中で自分がでも今のやり方はちょっと違うんじゃないかな、もっと全然あれルール違反じゃないかなって思うことがあったときに、彼らにちゃんと話ができるような言葉を持てているかどうかっていうのが結構クリティカルな
問題としてあって、やはり自分の正しさだけを持っているっていうところは結構限界があるかなというふうに感じてるんですよね、最近。町づくりで例えばさ、そのおじさんたちがいるわけじゃん。はい。で、憲法の内容とかも、まあ、ほとんど知らない人が多いと思うんですけど、そういった人たちにその改憲が反対の彼女はどういう言葉を使うの？やっぱりどういうところから入るの話題？相手の理屈を自分の中に一回入れるっていうのがすごく大事。何を言いたいとしてるのか。はい。でも憲法のことを知らない親父がもう別にいいんだよんだろうって。そうなんですよ。王子様ね。そういった時にさ、その人別に考えないわけか。はい、いやいや、ないわけじゃん。ないわけじゃん。ないわけじゃん。入ってちゃいます。いいんだよ、安倍さんに任せないんだよって言って言う人に対しては、一応そうですねって言うわけ。やはりそれが分かってもらうために、どれだけの時間と労力が必要かっていうことは、ちゃんと分かった方がいいです。まあ、ちょっと話しただけですぐ分かるっていうケースはなかなかない。ないね。そういう中での自分の振る舞い方、相手との話し方っていうのが大事かなと。今の話にちょうどいいパワポがあるんで。さすが。ですね、今の世論の、会見をめぐる世論のざっくりした状況についてちょっと簡単にまとめてみたんですよ。で、こう右側にですね、会見、安倍首相、とにかく会見一箇所でいいかなという方々がいらっしゃる。左側にですね、語源、輝け憲法、ビビッコの出るなっていう方々がいらっしゃる。で、まあ、ちょっと右側にですね、一項二項の会見は反対ですけど、知ってるんですよ。そうだけど、まあ、他の条文だったらまあいいかなっていう方々がここにいらっしゃる。で、いやいや、この辺ですね、会見賛成ですよと。で、9条2項会見が語源的会見論とか、先ほど伊勢崎さんとかこちらの方々かなとか、あと小林 S さんなんかもここにかなとか、まあ、僕なんかもここに属するのかなというイメージもあるんですけども、で、真ん中にドーンと無関心って言ったんですよ。ね、これ枠は面積はあの人数じゃないんですよね。で、そこのおそらくだから、東野さんがおっしゃってたのは、この一番右の方とか、それから語源的改憲論の方々がいらっしゃる中で、例えば一番左のこの輝く憲法の方々が話すときに、どう伝えるんですかみたいな話があると思うんですよね。うん、例えばこれ、ここ今ならここにいらっしゃる中で、一番じゃあこの、今1番から2番、4番まで、僕できてるね、この番も。数字言ったんですけど、1番の方、輝け憲法、語源派ですし、え、いないまたそんな、皆さん。半分くらい。そうだね。あ、もうちょっといいかな。じゃあ2番の方、例えば環境権とかはありだよねとか、知る権利って確かに憲法に、解散権制限ね、7条解散で首相10けよとかね。あとはじゃあ4番で、何でしょう、その自衛隊書くのはいいけど、もうちょっとガバナンス聞かせなきゃダメだよね。4と例えば GDP1% とか財政的な問題であるとか、軍法会議とかちゃんと書かなきゃやばいよねとか、国際貢献による PTO の役割とかもちょっと憲法上書いた方がいいんじゃないのとか、そういうことを考えている4番の方っていらっしゃいますか。結構今回あれですよ、散らばってますよ。いいですね。じゃあ5番の方は受付で言ってほしかったな。5番の方いらっしゃら5番の方来ないと思うな、今まで。そうじゃないよ、よく来てほしいんだけど。そうそう、呼ぶんだけど来てくんないんだよね。そうなんです。5番の方々もいらっしゃる。私は5番の方々にもいろんな取材をしていて、あの5番の方々がどういう思いであのいろんなことをおっしゃっているのかは存じてますし、記事にも書いてます。はい、また追って、次回で、ですね、まあ、左側が語源、右側が改憲と。で、今例えば安倍改憲に反対ですよという方々がいらっしゃるとします。別にこれ安倍改憲が賛成ですよ、安倍改憲に反対ですよということがいいって言ってるわけじゃなくて、仮に安倍改憲に反対ですよという人方々がおられて、この方々がどこの領域でまとまれるのかっていうのが、選挙後に訪れるあの論点だと思います。で、1番の方々はもちろん安倍会見反対ですよね、護憲ですから。で、1番の議員にドンってくると。で、次に2番の方々もまあちょっと9条の概念変わっちゃうし、集団的自衛権認めるのは1項2項の解釈からしてありえないよねって形で、2番がここにくっつくと、連携できるように。で、次くっつきたいのは4番なんです。で、
4番の方々と1番の方々っていうのは結構仲違いしたりするんです。あいつら改憲言ってんじゃねえかよと、輝け憲法じゃないじゃんみたいな感じで、でしょ、両方から攻められる。で、そうで、これはやっぱり分断とか生むわけですよ。で、つまり4番と決別したら我々っていうか、あのその安倍改憲に反対の人たちっていうのはきっと負ける戦いになる。で、くっつきたいのよ。で、もちろん3番も取りたい。で、じゃあ逆の形で5番の方々がどういう方々とくっつきたいのか。5番の子にドンと。で、2番が次来るんです。どうしてかっていうと、1項2項変えないって言ってますから、1項2項変えない人たちと5番はくっつけるんじゃないですかっていうロジックを今すごく使ってます。で、次4番ですね。ゆくゆくは変えますから、いろいろガバナンスも聞かせなきゃいけませんよね。第一段階なんですよ、現状追認は。という形で、5番、2番、4番がくっついて、最後3番に自衛隊員の誇りが、災害派遣の時に皆さん助けてほしいじゃないですか。3番ですよ、やっぱり。くっつきましょう、5番と。という形で訴えてる。こういう構図になってると思います。で、加藤さんが先ほどおっしゃった話ですけども、じゃあ5番とか4番とかの方々と我々がどうやって連携をしているのか、どうやって考えていかなきゃいけないのかっていう言葉を持たなきゃいけないっていうのは、やっぱり知識をつけなきゃいけないし、5番の方々は何ていうふうに考えているのか、4番の方々がどういう理屈で4番を言ってるのかっていうことを、やっぱり僕たちも勉強しなきゃいけない。で、なんだかんだ言って改憲なんじゃないかとかって分断と排除をしていくんではない。私たちだからこそできる何かこう、幅広いものを、受け入れるというかですね、あの正しい道の方向にいろんな多様性を受け入れた上で持っていくような連携の仕方があるんじゃないかなというふうに思います。僕の実感からするのはすごい実感からするのはすごいな、これすごいよくできる。この1、2、4、5っていう人たちは、まあ、こう対立するあれにもなるんですけれども、基本的には3はちょっと分かんないけれども、3以外の人たちはやっぱり日本を良くしたいとか日本を守りたいとかすごくやっぱり関心が高くて、でそこではどっちの人もみんな同じなんですよ。良くしたい、ただ双方向論とかあの考え方が違うというだけで、なのでやっぱり良くしたい、日本を大事にしたいんだっていうところではみんなちゃんとつながってるんだっていうところからスタートするっていうのがすごく大事で、相手を尊重するっていうところから民主が始まると思うんですけど、そこであの相手の理屈を自分の中にどれだけ理解できるかっていうのが結構会話の糸口につながっていったりして、でなんかいろいろ面白い展開が生まれるんだなと思います。
が憲法面で必ず何か各自の意思でやるんです、憲法審査でと。で、2年前だったかな、呼んでいただいたことがあって、私と、吉井宏之ヤンキー先生と、ヤンキー先生と、あとね、ヤンキー先生、ヤンキーじゃない、日本会議の青年版みたいなとこがあるんですね。そこの代表の学生さんと3人で、なんかもう、すごいバラバラなことを言ってるねって感がやはりありましたけども、その時は、まあ、ディスカッションっていうか、一つの図に対して、私はこう考えるんですよ、私はまた順番にしていくみたいな場でしたけども、うん、そんな場に呼んでいただくことがあって、うん、まあ、どんな代表があったかちょっとよくわかんないけど、でもまあ、そんな話聞いてもなかったって思い出したかもしれませんからね。なんかそれって例えば5年ぐらい前だったらまだいいんだけど、もう結構ある意味そのもう会見ありきの状況はかなり現実的じゃないですか。ここから何できるのみたいなところもあるし、会見して例えばその救助に自衛隊が明記されたとか、そのこと緊急事態条項になったっていうのをなんかもうイメージさせるのはとても大変ですよね。こう会見されたって別にそんなことないよってみんな言うだろうし、本当にもう そこをどうしようにずっとやってますけど、何か会場の方から、そうそう、むしろ、むしろ、あのそこら辺むしろ多くの方のご意見を伺うと本当に嬉しいですね。はい、私はこうやってみたとか、はい、こうやってきたらどうだろうかとか、誰かいない、はい、はこうした方がいいんじゃないかっていう、うん、こんな風に失敗しましたとかも数年間やってこまでやってみたりっていうのも大事な、うん、共有したい経験です、うん、そうじゃなかったら多分数的に絶対3は取れないしさ、うん、そデモクラシー道場に来てなんかなんかなるわけじゃないと僕は本当思ってて、今回も急に開催したのもこれやばいなと僕は思ってるんですよ。もう結構いっちゃうなと思ってるんで、今まではなんかデモクラシーをみんなでこう議論を学ぼうってやってたんですけど、もう結構隅に近いと僕は思ってて、個人的な感想ですよこれは。だけどどう思ってる、逆にもうみんなで聞いてその案をこうどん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 出していかないともう間に合わないかと俺は思ってるけど、だから聞きたいな。まあ、ご参考にですが、あのアクションリストみたいなものですね。短いね、やっぱり2時間じゃん。大手やったらいいじゃん、最初から分かってない。あ、すごい、私の、あの、よくできていますが、これは私の、あの、とても信頼している弁護士仲間がですね、上位図中央法律事務所のブログでこの人してる、これ本当によくできてて、あの、まあ、いろんな種類のアクションができるよと、メディアを通じてとか学習会で通じて、初級の学習レベルがあって笑ったんですよ。これ道場ぴったりじゃないですか。そう、これすごいよくできてる。どんなテーマの市民運動でもこれこの通りで、何回も笑ってたんだけど、学習会で、まあ、参加する初級生ですね、中級になると、あの、まあ、初級をクリアしてらして、で次になると、似たような勉強会に一緒かなと、異常級になると、もう自分で企画して講師を呼んでます。次になると、自ら講師をしてしまったですね、もう進化するわけですが、本当にいろいろあって、あの、宣伝ツールとかの利用についてはですね、書いてないけども、例えばビラをもう受け取るだけでも意味がある。今、だから応援したい講師の、もう時間があればぐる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 何度も何度もそれはいいですか。いっぱい欲しかったじゃないですか。あの、まあ、あと、まあ、立ち止まるだけでも本当に意味があるわけです。なんとなく人書きができているとみんな何だろうとか立ち止まるんですよとかね。それが些細なことだって意味があることなんです。まあ、もう少し一歩踏み出してもいいと思いますが、まあ、達人になるとね、もう自分でマイク握ってガイドしゃべるとかありますが、そこまでいきなりやらなくても全然よくて、あの、本当に小さなことでも意味があるということで、まあ、これ、まあ、自分がやってみたことがこれかなとかな、これのどこに該当するかなとか、こんなこともあるかなとか、なんかもしもあったらそれも面白いと思うんですけど。なるほどね。皆さんどうですか、何かないかな、誰か、俺はこうやりたいなと。あんまり、あの、やってみてできてたとかってことではないんですが、まあ、皆さんここにいらっしゃる方は多分多いと思うんですけど、まあ、Facebook とか Twitter で、あの、自分よりも結構、あの、端的に
いろんなそのニュースをシェアしている方とか、最近だと Facebook 友達でやっぱり日本最後の選挙とかって言ってですね、すごい Facebook の色付きのなんかそういう画面でバーッと書いてる方いますよね。それとおーとか思ってシェアしちゃうとすごいショッキングなんですけど、まずなんでそれが日本最後の選挙なのかっていうのは、大体普通に仕事とか普通の友達で友達になってる人は分かんないですよね。だからそういうのをしつこくしつこくこう自分なりの言葉で書いたりして、すごい、でも多分そうするとこの人政治のことばっかり書いてるとか言って惹かれていると思うんですが、でも諦めない、こういうことしてみましたとか、共産党の事務所行ってビラ配り回ってしちゃいましたとかって言ってですね、かなり惹かれるだろうこと、まあ、自分なりの期間限定でやっている。で、あとその中ですごく最近こう嫌だなと思ったのは、今立憲民主党すごい盛り上がってるじゃないですか、 SNS 上では。ですごいなと思うんですけど、新聞開くと全然そういう感じじゃないんですよね。相変わらず自民対自民対なんとかとか3局とか書いてて、いや2局だろうとかって思ってですね、とりあえず、各紙に報道の仕方が間違ってるっていうご意見メールを、各紙に送ろうと思って、ちょっと2紙ぐらいにしかまだ送ってないんですけど、そういうのをみんなでこうやろうとかって言って、やっぱり SNS 上でこうただ盛り上がっていても、テレビとか新聞を見ている、まあ、っていうことで言い方悪いですけど、そんなに聞いてこないなっていう人を動かすっていうのはやっぱりマスメディアなのかなと、マスメディアの報道の仕方を変えてくださいよみたいなのをみんなでやるとかですね、ことができたらいいなと、そうしました。あともう一個、その9条に関して言うと、知らなかったのは、やっぱり知らないですね、その法律の条文としてどうなのか。で、前が桜木町で共産党の C さんが演説している中で、加減ですか、参考ですか、はい、あれを、警察ということは、法律の原則から言うと、すいません、後から付け足した方が優先されるんですよと、だから2項が空分化されちゃうんですよと言われて、知らなかった。っていうのがあったので、そういうことがもうちょっと多分伝えられればいいなと思いました。ありがとうございます。時間がね、すごい厳しいんだよね。あ、すごい厳しい。そう。あと一人二人ぐらいのなんか実際のところで。でもあそこにちょっとここだよ、ここで30秒ぐらい。マスコミの報道についてですね。で、ああしてほしい、こうしてほしいっていうときに、やっぱりちょっと思うのは、その良くない報道について良くないっていうよりも、いい報道を見つけていいって言った方が効果的です。金を出したことがあるの、それすごい複数聞いたことがあるんですね。それは目立つんだよね、その方が。そう、いいって言ってもらえないから、私どっちからも右から左から叩かれ続けて、なんか疲れてきてるんで実質のメッセージだからねで、やっぱりこう、いい報道を見つける。それはもうどんなメディアでも、それ NHK でも産経でも読売でも朝日でも毎日でも東京でも、いい報道があった時に少しでもいいから、よかったらそれをよかったよって言ってくれることによって筆者が勇気づけられるし、その声が確実に届くんで、その方がそこが膨らむと思います。ありがとうございます。それを星野真子健さんもやっぱりサポート、そういう活動が必要だっていうんだったら、やっぱり資金的なサポートも含めてやってほしいっていうふうにおっしゃってました。なるほどね。はい、どうぞ。あんまりいい話じゃなくて、やっぱり迷う話なんですけれども、今年、最近ですか、SNS の上で積極的金という運動がありました。東さんですね、名前出していいのかな。やっぱり仲間考える人がそれに同調してしまう。あ、危険。はい、だから無関心なのではなくて、考えだけではやっぱり絶望だから積極的支援するという、そういう人にどうアプローチしていいか非常に迷うということが一つと、今日のハフポストなんですが、投票に行けというだけでは無責任だという意見が聞きました。で、今回の選挙候補と各党の主張のリンクが貼ってあって見られるようになってました。ですけど、今日今までのねお話を聞いていくと、やっぱり会見の経緯とかがね、やっぱり変わってきているので、現在の情報だけを把握したのでは不十分だということをとても思っています。で、それをやっぱりどういうふうに持っていったらいいか非常に迷います。やはりその無力感から投票を棄権しようというのは結構、主
消費者的な発想かなっていうふうに僕なんかちょっと思っちゃうけど、僕はやめます。なんかあの選挙の後になんかあの支持しないという気持ちを込めて行きませんでしたという人がいますけれども、あれはこう気に入らない商品を不買する消費者の顔なんだなと思ったんですね。やっぱ政治の人の消費活動ではなくて、あのいやあなたは消費者の主権者なんだよねって話なんだけども、なんかどうもそのあのなんか商品ボイコットみたいな発想と思うんですが、やっぱりでもその結果だからあの東さんのその引き合いは、まあ、私もタイトルで見てなんか。心を感じないんだけども、まあ、そんな思い込めてこと自体はなんとなく想像しますけど、効果がどうかってことが全てですからね。それによってだって現状追認の効果を生んでしまうわけだから、まあ、そのことは僕も正直きっと書いてらっしゃると思いながら、なんか、なんかあんまり興味なくて言うけど。すいません、あの時間が9時って今日終わりというふうにアナウンスしてたんですけれども、あの会場とのディスカッションの時間がやっぱり落としてなくなってしまっている状況もあるので、皆さんよろしければ20分だけ延長お伝えしてください。大丈夫でしょうか、はい、20分だけ延長を頼んでいただいて、大丈夫そうでしょうか。大丈夫、あの途中でもしご予定があって途中で退出されるという方はもちろん構いませんので、はい、あと20分だけ、延長させていただきたいと思います、うん、はい。じゃあ結果いろいろいろんな方からまた聞いてみましょうか。あ、お願いします。すみません、初めてのものなんですけども、うちの親が、選挙に興味を持ちません。うん、それで無理やり投票所へ進んでこうとするんですけど、親が面倒。わけわかんない、はい、ということを言って、なかなか親が関心持ってくれません。選挙割があるよって言ったら、ようやくそれで納得したようにして、こんな程度でいいんでしょうかね、ちょっとよくわかんないんですけど。でもそれは結構多いケースじゃないかなというふうに、まあ、むしろ親を投票所に連れていくっていうこと自体がすごいなっていう、素晴らしいですね、素晴らしいことです、ね、佐々木さん、どうですか。さっきのその役者に似てるような、あ、じゃあお願いします。そうです、皆さん苦労されてるんですけど、ね、はい、あの山崎さん、あの私は中高年で定年迎えて年金で暮らしてるんですが、あのつい先日、まあ、期日前投票行ったんですよね。で、期日前投票の行った場所にはこの選挙候補も置いてあった。だけど私の自宅にはまだ来られてないと。で、選挙管理委員会に電話してみようかと思って、ちょっとあの横浜市の冊子がありまして、探してみると、選挙管理委員会、選挙候補、投票日を2日前までにあの配布されますと、最低、まあ、これおかしいんじゃないかと、その国民の集権とかね、もう何百億でお金をかけて選挙をやっておいて、で、期日前投票はずっとやってるわけです。そして、先ほどの、何ですか。憲立法審査権、あの最高裁のね、裁判官、判事を選ぶ、どうするかっていう、情報も入らないで、いきなり丸が、あの、罰をつけようとか、白紙にしようとか、これちょっとおかしいんじゃないかっていうことね、改めて思ったんですよ。はい。まあ、新型コロナはあれですかね。そんな時には、ぜひ神奈川新聞。聞けますね、あのみたいな。あのですね、神奈川新聞では、神奈川新聞 の、 そのウェブサイトで出てますね、第一声の60人立候補者の発言全部をですね、書き起こしして公開したりしてます。で、これまあ、拍手ですよ。どうしようかと思った時に、例えばね、あの、私の住んでる居住区の市会議員や県会議員に、じゃあ選挙管理委員会なんとかしてくれってことね。だから多分個人で言ってもいや決まってますから言ったら、それは議会でやるものなのかね、その地方議会でやるものかどうなのかっていう、そのさっきの選挙候補の配布問題、これやっぱり大事だと思うんです。そしてあともう一つ、あの先ほどの意見立法審査会、最高裁の判事は、長官が1名の判事が14名でした。その、指名はないわけですよね。あ、ごめんなさい、あの皆さん、多分ご質問あると思うので、ちょっと私、お答えさせていただいて、次の答えにしたいかなと思うんですけども、候補
選挙候補たくさん重要性あると思います。でそこに税金も投じてるからおっしゃってるのよく分かるんですけども、まあ、今回選挙がかなり急だったということと、まあ、いろんな要素が絡み合ってるというのがあると思います。で毎回選挙候補が遅いという問題というのは指摘されているので、おそらく自治体としても問題意識があると思いますし、あの市民としていろいろ声を上げていった方がいいと思います。で、まあ、ここでちょっとその話をしてもそうだよねって言って終わっちゃうのでちょっと置いておくとしても、まあ、ただ新聞とかですね、それこそただで見れるウェブサイト、それから毎日新聞とかゴーボードですかね、そのいろんな答えをバーって質問答えていくと自分が一番マッチしている政党と候補者が選べるようになっているとかですね、まあ、いろいろメディアの方も工夫をしているので、そういう方法を、まあ、ポジティブな形で批判して政府あの自治体がおかしいというのも重要なんですけども、ポジティブな形で自分から情報を取りに行くということもやれば全然選挙候補よりもよく分かりやすいものが登場しているので、それもぜひ活用していただきたいという話があります。それから先ほどの、ね、投票に行こうだけでは無責任だという話についてちょっとご質問あのお答えしたんですけども、それ確かにその通りではあると思います。ただやっぱりここは結局ことここに至ってはやっぱり僕らが試されてるんだと思うんですよね結局。でこれはやっぱり憲法が不断の努力っていう形であるとか人類多年の努力によって勝ち取った権利であるかっていうものを私たちは享受している中で、もう一度それをですね私たちが、噛み締めて見つめ直して握り締め直さなきゃいけない。でこれを多分手放すのであればその 50% 以上の人が、まあ、そういう世の中やってきますよっていうことなんだと思うんですよ。これやっぱりだからそれが嫌だって思う私たちは一人一人に声をかけていかなきゃいけないし、ちょっとでも親しい人に選挙行こうって言うしかない。で選挙行ったって分かんないっていうお母さんがお父さんが分かんないご両親がいらっしゃる。でただ、ね、選挙ってそのザマネアさんとかがですね選挙リポートみたいなことやったりですね、今回もあの私のところに例えば個人的に私の選挙区こういう人とこういう人が立てて戦略的投票とか言ってるんだけど、この構図でどこに投票すればいいのかしらっていう質問が何人からも来てます。でこれを真剣に考えるとすごく、まあ、面白いって言っちゃいけないんですけども、自分の考えをいかに今 5%、1% でもいいから国政に反映させるためには今回どういう投票行動を取ればいいのかっていうのをすごく考えるっていうのは非常に面白い思考のパターンだと思うんですよね。でこれを楽しめるかどうかっていうのはやっぱり知識であり動機づけだと思います。だから例えば明日明後日とかいろんな選挙の報道とか見てどうすればいい自分の思想とかこういう政治がいいねって思うことが実現できるのかを 1% でも 0.01% でも役に立つとこどこなんだろう。小選挙区と比例区がありますよね。では今回は比例区に関してどこに入れようかっていう質問結構あるんですけども、例えばドント式っていう方式が採用されてて、これ公民とかの中学校の公民のテストの問題でも出てくるんですけど、どういうふうに決まっていくのこれ比例区の人たち復活当選とかってどういうことみたいなのをちょっと調べてみると、ちょっと調べて自分の選挙区の候補者を見るとすごく面白く見えたりするんですよね。でこういうことをちょっと積み重ねていくしかないと思います。素晴らしい、さすがいいですね、いいですよ、素晴らしい。道路決定っていうふうな話が非常に私も大事なテーマと思っていて、で私その憲法カフェって平日の日中に行くことが多いんですね。で小さい子供がいる女性層お母さんたちが割と私の時間帯からしても多いんです。でバーッと話をして、その後にでなんかちょっとご飯食べたりしながら話とか伺ったりするのも、一番盛り上がるテーマが旦那が分かってくれない実家の親がなんかうちは代々自民党を出て全く変えてくれない、あとはこうママ友にちょっと話をしたいんだけども、もう痛い人扱いで芋きりついたみたいな初対面同士が超盛り上がるんですよ。私もみたいな、何このハイタッチ感じゃないで、でもこれが一番盛り上がるって気持ち、一番そこは知りたいし、いろいろ思うところが多いんです。で、まず成功例というか、こんなことして頑張っていた方々を見てきたよってちょっとご参考にですけども、私としてやっぱ憲法課程やるからぜひ同じように連れてきてよっていうことが、一番私が言いやすいかと思うんですね。で例えば想像してほしいんですけどもね、本当にこう子供のサッカー少年などで知り合った近所のお母さんに憲法の勉強会行かないっていうのがどれだけ勇気がいることか、本当そういう人だったんだから、でよく聞くのがこれ言われて一番なんかへこみを見てます、すごいね、偉いね、頑張ってるねって思われて、皆さんももうなんかもうあるあるでしょ。でけども、そこに行こうって、すごい憲法カフェにですね、何度も来てくれる、来て、
毎回違うお友達を連れてきたりとかするんですよ。で、どんな話術を使ってんのかと思って聞いたらば、まるあのお母さんですけども、こういうことに今日自分この勉強会に行くんだけども、ここに関心がない人がどう思うのかを知りたいからマーケティングのために来てくれみたいなので、もうバーンに再臨の日に出るして、でも来たらお友達も結構なんかあれを忙しいでするんですよね。でなんかね、つくつくですね、まあ、憲法に限らずなんか政治に関心がある人って思われたくないっていう変な感情がどうもあって、実はちょっとぐらい関心結構あるんですよ本当は。で結構関心があって話してみたいのは意外とあるんだけども、初めに話す一人目が一番勇気がいるんですね。で、ちょっとポロッと選挙行くとか言ってなんかシーンになった時に傷ついちゃってもう言えないとかね。でも誰も言わない時にこっそり残ってさっきの話したとかいう人がいたりするんですよね。だからこう浮くことを恐れない大した話じゃないけど、その場でどんなに小さい人間関係でもその場で初めに政治話をする一人になる、それをみんながやっていくんです。必ず何人かに1人は実はこっそり関心があります。で、あとですね、旦那にどうしても話を聞いてほしい。その、さっきも関心なんかにもいろんなバリエーションがあると言いましたが、その場一軍には関心元に持つ余裕がないぜっていう人でもあります。もう長時間労働を働いてたり、サラリーマンなんかそうですよ。実際もうなんかもう終電で帰ってくるところが、もう長官持って帰ってくるみたいなことに対して、帰ってきたときに、あなた、出席経験があるから、やっぱ言うのかわいそうであると。ね、そうでしょうよ。でも、まあ、でもこうゆっくり言わなさできないのに、そんないきなり、あなた、総理の会見なんだとか言えないでしょう。でも、どうしてもやっぱ分かってほしい。一生懸命話してるんだけども、やっぱ自分もまだ十分話もできないし、なんかあると、もみその顔して、お前、前、この間まで原発怖いって言ったら、本当、憲法かよ、お前、みたいなね。でも、まあ、冷静になれよ、お前。中国がいやどうすんだ、戦略どうなんだ、どうなんだ、子供守れないだろう、あとか言われて、カチンと振っても言い聞かせないとかね、こんなふうなことが、まあ、超盛り上がる話なんですが、そういうふうに同じく思っていたあるお母さんがですね、自分の夫に聞いてほしいと、夫が来やすい時間帯で憲法バーを企画したんですね。でその名もお父さんのための、ここに学び子さんで、こう日曜の午後とかにバンドリンク付きでバーをお借りしてあって、男性7割。で何人か来た方がですね、その女房が前にお父さんの健康学院行ったそうで、行けって出てきましたみたいな方が3人になります。だからやり方次第で何かに関心を持ってもらう人ではあるし、ちなみにそのお父さんは、なんかいろいろ仕事忙しくって、突然なんかいろいろとなんか入って、もう俺、本当に今日行かなきゃダメとかいうことも、そうですが、終わった後に、今日は客席でありがとう。そうですよ。なのでもうこれが正解ってのはないですけども、いろいろ見てくると皆さんそれぞれの芸風があるわけです。で面白いおかしく話すのがうまい方もいれば、口汚い人がとつとつと一生懸命話すのが心苦ともあるわけですね。あとはさ、離れてる実家のお母さんに電話して、なんか2013年参院選時には鬱陶しがられたけども、ある時の選挙からなんか苦労聞いてくれましたっていう経年変化をですね、ドキドキ見えてくれるとかいたりとかもして、本当私も参考になってるし、でもそういうことがあると私も心強いし続けてきてるんですね。なのですぐやってみてすぐに効果が出ないからって落ち込まないで、今関心ない人もいずれ持つかもしれませんし、その時にそういえばあの友達がずっと前から頑張ったなって思い出す瞬間が来年かもしれないし3年後かもしれませんけども、その時にかこう人間関係がされないように、この辺に関心を持たないなんて、あなたはバカにでも態度をやっぱ取らない。そこはね、別にバカなわけじゃないし、社会に関心は全くないかもしれないし。あとその関心事に合わせるですかね。私がお母さんの時にやっぱり子供の将来に関係があるよっていうのはとても響きやすいスイッチだからです。だから何かその相手のこの人の環境に関心があるなとか、何かその職に関心があるなとか、何かそのためのこうスイッチと自分の興味を持ってほしい関心事とヒントがあるなってことを自分で考えられたら、このスイッチを押せばいい。結構、この会社の雰囲気的にはその先ほどの4分の1側の人たちが多いだろうなというふうに感じるんですが、割とその個人の権利というか、そういうものが侵害されないようにっていう、やっぱりそういう意識が強い方が多いのかなというふうに思うんですが、もちろん僕もそれはすごく大事なことだと思います。
ックになってくるのが、あの集団をそういう同じ考え方だったりとか、その、まあ、反体制っていうくくりがいいのかわからないですけども、あるボリュームを持った集団を作ることができるのかっていうのが結構大事なところかなっていうのは、あの僕なんか街でもあの中にいて思うところがあって、割とその権利は主張するんだけれども、街のそのボリュームの中で何かこう責任を負ってやりきるっていうことが、実はそういうあの権利を主張する人に限って結構パッといなくなっちゃって、みんながあれみたいな感じになって、なんか好き勝手なこと言う人が現れるみたいなので、だんだんこう自由な意見を言いにくい雰囲気っていうのが、あの街の中でよく起きやすいことなんですけれども、やはりその集団を作る、ある程度の人間が集まった集団の中で本当に理不尽なこといっぱい起きる。でその理不尽なことをちゃんと引き受けて、それでもなおその自分の理屈、自分の信念っていうものを少しずつ進めていくことができるかっていうのが結構試されていて、実は4分の3側の人たちってそれ結構ちゃんとやってるんですよね。やっぱりその人間が集まった時の理不尽、不合理、そういうものをちゃんと引き受けられるかどうかっていうのが結構分かれ目かなっていうのをすごくあの普段感じているなっていうところです。あ、ちょっとの
だから角田君と面白いのは対照的だけど、ある意味脅さないっていうのと、ある意味こうどっかでこうヤスリのようにこう人の感情がガリッとこう僕はあのフェイスブックで結構ガリッというかなんですけどそのなんか幕の内弁当じゃないけどね、はい、どこで服がかかるかわからないから、とにかく学生数を増やさないところではちょっと厳しいなと思うと思います。時間が、はい、1分で、いや2時間20分ですね、ありがとうございます。そうなんですよ、まあ、ちょっと今日の議論自身どういうふうにまとめるかっていうところはあるんですが、その前にですね、今日お配りしている資料については、生産と栄養の小田先生の資料ですね、それについては Facebook の方で、公開して自由にダウンロードできるようにしますので、見たって言われちゃってるところとかは何回やったのかっていうのがあって本当に申し訳ないですこれは共有できるようにしたいと思います。やはり文言が変わっているとか憲法の宛先が変わっている、憲法というか、まあ、憲法の宛先ですね、変わっているっていうのはもう基本的に根本が成り立っていないというところが根本的になるというところで、それは先ほどおっしゃっていただいたように、その危機感をどういうふうに共有していくかっていうのがやっぱりまず第一なのかなと思います。で、そこからのいろんな方法論っていうのがたくさんありますし、でその中でも直接話をするっていう機会っていうのが大事で、しかも自分と違う考え方の人と直接話をする、まあ、自分の考えが変わるリスクもあるんですけど、そういう方が健全ですよね。でそういう違う考えの人とかたくさん話していくっていうのがやっぱり今問われていることなのかなというふうに思いました。はい、とてもざっくりで全然今日の議論全然救いきれずに難しいんだけどね、はい、では最後お二人から一言していただきたいと思います。なんかまだ本当は質問したかったとか聞かせない聞けないっていう時間があると思うんですけども、ぜひこういう場を皆さんが一覧で作ってください。結構意外とね、集団に好きな人多いと思いますので、ぜひ私も同じことを考えてまして、その太田さんの方もアスワカっていう、まあ、サイトで申し込みますし、まあ、僕なんかもお招きいただければさっきのパワポのやつ前後ありますので、こんな感じでやりますので、本当5人10人集まったらやろうみたいな、そういった形で広げていく、1人が5人集めて、その来た5人がまた5人集めていけば、今日70人でしたっけ、うん、だから7000人ぐらいはいけるわけですよ、うん、って無責任に言いました。ただやっぱね、ただやっぱりやっぱこのスケジュール見ていただきたいんですけども、来年の今頃に国民投票があるって考えると、あと12ヶ月しかないです。で、毎月1回やったって12回しかできないんですよ。この感じをやっぱりみんなで持って、じゃあ来月ほんと5人近所の人集めてやっちゃおうよみたいなノリでいかないと、さっき言った知識みたいなところ、何もおかしいのかなとか、まあ、こういうのもありだよねとかいう話ができない社会になっちゃう、うん、と思うんですよね。だからそれをやりたいっていうことです。で、あと、まあ、今日 Facebook の話ありますけど、今日来られた方もしあったらリクエストいただいて、それでなんかみんなでいろいろワイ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 やっていけたらと思いますので、ぜひください。アスワカっていう略称ですけれども、私も明日の授業を立てて弁護士の会議のブログで、ブログにカレンダーがあって、全国の憲法カフェの日程を載っけてます。たまにの日程はじゃないですか、例えば地方のご出身の大友達とかにもお勧めできるともあると思いますし、ぜひそこにその憲法カフェの申し込みも書いてありますので、ぜひその情報収集も第一歩ですので、ぜひお願いします。一つ、いいです。ちょっとの時間が、もうかなり押しますね。一度締めて、はい、はい、じゃあ、私の、まあ、今のお話聞いてて、僕も Facebook とかでガンガンやってはいるんですね。いろいろもうとにかく手を変え品を変え、とにかく誰かに見てもらいたいと、もういろんなことに思われながらも、どう思われてもいいから、何が引っかかるか分からないようにだんだん出してるけど、最近思うのはなぜっていうのがすごいキーワードになってて、反対的に言う人はなんでそう思うのかと、なんで僕がこんなこと言うのかっていうのを逆に思ってもらえたら、まあ、きっかけ作りになるかなと思ってるんで、そこはなんかやっていきたいなと僕は思ってます。はい、で、あとね、お二人がすごい協力してくれる方もたくさんいらっしゃるんで、
とにかくもう僕らだけじゃなくみんなでやっていただかないともう間に合わないと僕は思ってるんで、思ってる以上に僕は危機的な状況だと思っていますし、今まではなんとなく取り取ったか聞いてもらいたいんで外にやってたんですけど、もう結構本当にかなり来てるなと思ってるんで、本当にもっと言いたいんですけど、ちょっとまあこれで一回やめていこうかなと思います。はい、あとあの皆さんに本当今日来ていただいてありがとうございます。アンケートとですね、あのこの形もこのスタッフが本当に持ち出しでやってますので、カンパのご協力をいただいたりできたら嬉しいなと。であと10時完全撤収なんで、さらに涼しくやっていただくと、片付け手伝っていただけたら本当に嬉しいなと大変思っております。あのまたこれね、多分これがもう続けていくしかないですね、僕らはね。そうですね。はい。お金が引っかかるかっていう問題はないですけど。とにかく継続しないと。やらないといけないんで、これはもう本当にどんどんやっていきたい。右と左がどう違うのかっていう話とかも結構気になってくるんで、うん、あの線引き自体もおかしいんじゃないですか。でも多分政治的な集会とかは多分自主規制で開きにくくなると僕は思ってます。もっと政治のことだってもう、もし例えば自衛隊海外に死人が出ちゃったって話になったら、そんなこと言ってる場合じゃないだろうっていうのを勝手に多分みんなが自主規制してやる機会できなくなると僕はそれぐらい思ってるんで、本気でちょっとやりたいなと思っております。左リベラルがだんだん非国民っていう言葉に置き換わる。そうそう、そう。じゃあ、はい、最後にあの標語をもう一回読んで、はい、ボスで締めましょうか。じゃあご提供お願いします。お願いします。じゃあまた、またまた、うん、はい、はい、お父さんも。じゃあ皆さんお願いしますよ。順番に。道場これ文化生は互いに尊重し合うこと。道場文化生は互いに尊重し合うこと。一つ感情的にならぬこと。一つ感情的にならぬこと。一つ発言は1分以内にまとめること。一つ発言は1分以内にまとめること。一つ縁に持ち場外に持ち出さぬこと。一つ、礼儀持ち、場外に持ち出さぬこと。これお願いします、本当に。一つ、稽古で学んだことは広めること。一つ、稽古で学んだことは広めること。はい、せーの。おっ。